え、一体どうしたの？私が玄関のドアを開けると、そこには新婚旅行中の息子嫁の姿が。ごめんなさい、お母さん。私、彼と離婚します。私は慌てて息子に電話をした。ちょっとあんた、今どこにいるんだい？私がそう聞くと、息子はヘラヘラと笑いながらこう言った。どこって、嫁と一緒に新婚旅行を楽しんでるんだよ。母さんボケちゃったの？こんなことをするなんて許せない。私は息子と絶縁をすることを決めて、すぐにある行動に出た。私はのぞみ、56歳の主婦だ。運命の相手だと思っていた夫を事故で亡くし、その時幼かった息子2人と私は一緒に生活をしてきた。子供たちは当時10歳と8歳でやんちゃな時期だったので、一人で面倒を見るのは大変だったが、長男がだんだんとお兄ちゃんとして、次男の面倒を見てくれるようになってからは、一気に楽になった。夫の保険金やもともとの資産のおかげで、生活自体は苦しくはなかったが、二人の子供たちに十分な教育を受けさせてあげられるように、私は頑張って就職先を見つけて、正社員として一生懸命に働いた。子供たちがどういう道を進むにせよ、お金を理由に諦めてほしくなかったからだ。息子たちはそれからすくすくと成長していった。長男は一生懸命に勉強を頑張り、学校でいい成績を残していた。学年でもトップ10にはいつも入っていたし、勉強自体が好きなようなので、通いたい塾に通わせて、勉強を応援した。そのおかげか、長男は県内一の高校に進学。高校でも勉強を頑張り、大学も東京にある有名な国立大学に進学した。アキラは本当に勉強ができてすごいね。母さんのおかげだよ。え、私は別に勉強を教えたことはないじゃない。俺が小さい頃、乗り物図鑑を全部覚えたら、本屋さんに連れて行ってくれて、俺が興味を持った図鑑を買ってくれただろう。あれから自分でいろいろと調べて、覚える癖ができたと思うんだ。それで自然と勉強が好きになったんだと思う。だから俺がこうして大学に合格できたのも、母さんのおかげだよ。アキラ、私は長男からそう言ってもらえて、涙が出るほど嬉しかった。もともと長男は手のかからないいい子だったが、ここまで立派に育っていてくれたなんて、そんな風に感動したのを覚えている。長男はそれから大学院まで進み、研究職の道を選んだ。現在はヨーロッパの研究室で難しい研究をしているようで、内容を聞いてもさっぱりわからないが、とても充実した時間を過ごせているようだ。そして現地で知り合った日本人女性と結婚して、そのまま一緒に海外での生活を送っている。今までに何回か長男に会いに海外に行ったが、現地での美味しいお店や観光スポットを案内してもらえて、とても楽しい時間を過ごせた。なかなか会うことができず寂しくもあるが、母の日とか誕生日とかにはテレビ電話をしてくれて、プレゼントも送ってくれる。長男嫁もとても素敵な人で、私は良好な関係を築けていた。一方、次男の正人については、私はかなり手を焼いていた。次男は昔からやんちゃなところが多くて、小さい頃も苦労した。いつでもどこでも走り回るし、目を離したら事故に遭ってしまうんじゃないかとヒヤヒヤしたものだ。長男が私と一緒に次男に気を配ってくれていたから、何もなく子供の頃を過ごせたのだと思う。そんなわんぱくな次男だが、小学3年生の頃からサッカーを頑張っていた。どこまでも走り回れる体力と元気をフィールド上で存分に生かすことができたようで、早くから試合に出させてもらえていた。しかも次男は小さい頃から身長が高くて筋肉もつきやすかった。また運動神経も良かったため、小学校5年生くらいから
エースストライカーとして活躍していた。そして中学に上がってからはジュニアユースのクラブチームでたくさんの人と切磋琢磨をしながら、さらにサッカーの技術を磨いていた。高校はサッカー推薦で行くことができ、プロになりたいと思いながら、次男はサッカーを本気で頑張っていたようだ。だがその一方で、調子に乗りすぎたり、ストライカーがゆえに我が強すぎるところがあり、そのせいで協調性がないと監督から怒られていることもあった。そしてその我の強さは学校でもちょっと問題を起こしていて、自分が一番だったり優遇されないとクラスメートの中の弱そうな子を傷つける言動をとっていたらしい。ある日、その子が不登校になった理由が次男のせいだと学校の先生から報告を受けて、私は頭を抱えた。次男に詳しく話を聞くと、担任の先生から聞いていたようなやり取りを実際にしていたらしい。しかも次男は、あいつがムカつくんだから仕方ないだろう、などという始末。私は、何でもかんでも世界が自分の中心で回ってると思うんじゃない、と次男を厳しく叱った。昔から調子に乗りすぎるところがあったので、その都度注意はしてきていたのだが、それでも次男は周りからはチヤホヤされることが多かったため、私の言うことは右から左に流れていっていた。母親が言うと親バカに聞こえるかもしれないが、次男は顔立ちが綺麗で長身で、スタイルがいい。しかも運動神経が良くて、サッカー推薦で高校に入っているので、かなりモテていたらしい。だからいつも周りに女の子が集まっていて、自分は何をしても許されると勘違いしているようだ。それでクラスメートの子にひどいことを言ったりして追い込んでおきながら、それが悪いことだと思っていないようだ。私は不登校になった子のところへ謝りに行った。次男にもついてくるように言ったのだが、俺があいつに謝るなんて、死んでも嫌だよ、と、これまたありえない発言。これにはさすがに私もブチギレて、いい加減にしなさい、と怒って、無理やり次男を引っ張っていった。とりあえず向こうの親御さんがいい人で、なんとか許してもらえたが、その子は次男が同じクラスの間は保健室登校で、翌年からは別の遠いクラスにされて、なるべく関わることがないように配慮されていた。次男はその後もサッカーだけは頑張っていたが、授業中の態度が悪いとか、いろいろと学校からは注意を受けていた。私はその都度学校の先生に謝って次男を叱ったのだが、次男は、俺がプロになれば、どうせ自慢の卒業生になるだろう、と聞く耳を持たない。私は、プロになる人はみんな謙虚で、周りの人に優しいし、学生の頃は真面目に授業を受けていると思うよ、と言って何とか態度を改めさせようとするのだが、全く響かない。そして調子に乗っていた次男は、高校3年生の時にタバコを吸っているところを見つかってしまい、停学になってしまう。そのため高校最後の大会に出られず、当然ながら、プロや大学からのスカウトに目をつけられることもなかった。後で次男と同じサッカー部の子に聞いたのだが、1、2年生の頃は周りより背が高くて、身体能力も高かったから試合で活躍できていたようだが、3年生に上がる頃には、周りの子たちも背が伸びてきて、体格も良くなってきたため、フィジカル面で負けることがなく、次男はそこまで活躍できなくなっていたらしい。それなのに、プロになったらとか話していたのかと思うと情けない。そして次男はサッカー部を引退してから、ずっと遊び続けていた。私が進学か就職のどちらかを目指して頑張りなさいと言っても、俺は今までサッカーに打ち込んできたから、今は休む期間だ、と言って何もしなかった。結局、次男は高校を卒業後にフリーターとなった。それからはとにかく時給のいいバイトをして、稼いだお金は全部遊びなどに使っていた。実家にずっと居座り、
家にお金を入れようともしない。そしてしばらく帰ってこないと思ったら、その時付き合っている彼女の家に入り浸ったりしている。そういう生活を4年も繰り返していたので、私は次男を家から追い出すことにした。本来なら大学を卒業して就職する年齢だから、あんたには自立してもらうよ。私がそう言うと、次男はぶつくさ文句を言っていた。はあ？なんでだよ。別に大学出ても、実家で暮らしているやつなんて山ほどいるだろう。それはちゃんと社会人として働いて、家にお金を入れてるか、親のすねかじりで寄生虫状態のどちらかでしょ。今のあんたは親のすねかじりの方だよ。同世代の子たちがみんな社会人として自立しながら、一生懸命生活をしているのに、恥ずかしいと思わないのかい？私がそこまで言うと、次男はプライドを刺激されたのか、家を出ていく覚悟を決めたようだ。出てきゃいいんだろ、出てきゃ。そう言って次男はすぐに部屋を借りて、一人暮らしを始めた。さあ、いつまで続くだろうか。私はあまり期待せずに次男のことを見守った。次男はプライドを刺激されると、意地を張って頑張れるようで、意外にもそれから2、3年ほど私に泣きついてくることはなかった。だが次男が一人暮らしを始めてから3年ちょっとが経った頃、次男がいきなり実家に帰ってきた。母さん、お願いだ。助けてくれ。一体どうしたの？実は慰謝料を請求されてて。は、慰謝料？なんで慰謝料を請求されてるのよ。そう、それがちょっと既婚者の人と関係を持ったのがバレちゃって。はあ、あんた何をしてんのよ。ごめんなさい。でも向こうから言い寄ってきたんだからしょうがないじゃん。しょうがないじゃないでしょ。相手の家庭をぶち壊して最低よ。恥を知りなさい。わかってるよ。ちゃんと反省してるから慰謝料を支払うための援助をお願いしたいんだ。頼む。この通りだ。次男はそうやって土下座をしてきた。ちょっと何をしてるのよ。母さんにちゃんと頼まないとって思って。お願いします。助けてください。そうやって私に助けを求めてきた次男。話を聞くと全く貯金がないらしく、慰謝料を支払うのが難しいらしい。仕方なく私は慰謝料を肩代わりしてあげることにした。助けるのはこれっきりだからね。ありがとう母さん、本当に助かるよ。次男は涙を流して喜んでいた。それからはしっかりと心を入れ替えて頑張ると約束をしてくれた。その約束通り、次男は小さな建設会社の正社員になったのだ。すごいじゃない、マサト。俺だって本気を出せばこれくらいできるんだよ。そう言って笑う次男。とりあえず正社員になることができてよかった。それから次男は一生懸命に働いているようだった。慰謝料の支払いに追われていた時に、次男は一旦実家に戻っていたのだが、毎日ちゃんとスーツを着て会社に行っていた。これで少しでも貯金を増やして、今後の生活を楽にしてほしい。そう願っていた。するとそれから半年ほど経った頃、次男が結婚をすると言い出したのだ。私はいきなりの結婚の報告に驚いた。実は社長の娘さんが相手でさ、俺を次期社長にする前提で結婚の話が進んでるんだよ。え、そうなの。私はさらに驚いた。まさか知らない間にそんなすごい話が進んでいたなんて。そして今度次男が婚約者を連れて挨拶に来るというではないか。私は緊張しながらその日を迎えた。はじめまして、舞と申します。はじめまして、マサトの母です。次男が連れてきた舞さんという女性はとても穏やかで優しそうな女性だった。次男が高校生の頃に連れてきていた女の子たちとはかなり雰囲気が違うし、
やはり社長さんの娘と会ってすごく上品だった。マサトは本当にどうしようもない息子ですが、よろしくお願いしますね。なんだよ母さん、そんな言い方しなくてもいいだろ。あら、本当のことじゃない。仲がいいんですね。私と次男のやりとりを舞さんは微笑ましそうに見ていた。話を聞くと、舞さんは小さい頃に母親を病気で亡くしているらしい。次男は母子家庭で、舞さんは父子家庭で育ったから、なんとなく境遇が似ていて、お互いに惹かれ合ったんだとか。私、自分の母親と一緒にお洋服とか買いに行ってみたかったんですが、それが叶う前に亡くなってしまって。そうだったのね。私でよければいつでも付き合うわよ。え、いいんですか？ええ、これから義理の母親になるんだもの。わあ、ありがとうございます。舞さんはとても嬉しそうに喜んでくれた。その笑顔が可愛らしくて、私はすでに母親であるかのように愛おしいと思ってしまった。それから私と舞さんは連絡先を交換し、彼女のお休みの日に合わせてお洋服を買いに行った。一緒に服を見ながら、彼女に合いそうな服を試着してもらう。そのやりとりは本当に母親と娘のようだ。私も娘がいたらこういうやりとりがしたかったので嬉しい。そして私たちは買い物をしてから一緒に喫茶店へ。こうやって買い物後に母親と一緒に喫茶店に入りたかったんです。そう言ってクリームソーダを美味しそうに飲む舞さん。本当に可愛らしくて素直な性格のいい子だなと思った。それから私は両家の顔合わせで彼女の父親ともお会いしたのだが、穏やかで優しくていい人だった。次男に本当に素敵な人が現れてくれてよかった。そして次男と舞さんは結婚式を挙げた。とても素敵な結婚式で私は感動した。長男夫婦も次男の結婚式に合わせて一時的に帰国をしてきてくれた。マサト、いい人を見つけたんだね。ええ、あの子のことは心配だったけど、これで安心できるわ。久しぶりに長男とも会えたし、次男の晴れ舞台も素晴らしかったし、私はとても幸せだった。これで一つ自分の母親としての役割を果たせたような気がした。そして結婚式を終えた次男と舞さんは新婚旅行へ。二人は休みを取って4泊5日のハワイ旅行に行くことにしたそうだ。私はウキウキしながらキャリーケースを引いて家を出る次男を見送った。楽しんできてね。ああ、お土産買ってくるから。舞さんとぜひ幸せな新婚旅行を満喫してほしい。そう思いながら次男を見送った。まさかこの後、あんなことになると思いもしなかった。それは次男と舞さんが新婚旅行に行ってから2日ほど経った時のこと。インターホンが鳴ったので、私は宅配便か何かかと思い、玄関を開けた。え、一体どうしたの？私が玄関のドアを開けると、そこには新婚旅行中の息子嫁の姿が。舞さん、どうしてここに？マサトと新婚旅行に行ってたんじゃないの？ごめんなさい、お母さん。私、彼と離婚します。え、私は何が何だかわからなかった。舞さんは憔悴しきっていて、今にも倒れそうだった。とりあえず彼女を家の中に入れて落ち着かせる。何があったのか教えてくれる？舞さんはゆっくりと深呼吸をした後、新婚旅行での出来事を教えてくれた。最初は普通に旅行を楽しんでいたらしい。ハワイまで行って、現地での観光を楽しんだそうだ。だがホテルに着いてから問題が起きた。それは舞さんが先にお風呂に入っていた時のこと。彼女がお風呂から上がると、次男の姿がなかったらしい。
どこに行ったのかと思っていると、近くのお土産屋を見てくるとの書き置きがあったそうだ。一回お風呂に入ったが、自分も軽くなら外に出て、何かお土産を見たいなと思った舞さんは、ホテルの部屋から出たそうだ。すると次男がエレベーターがある方から出てきたのが見えたので、声をかけようとしたその時、隣に日本人の女性がいたらしい。そして二人は、なんと同じ階の別の部屋に入っていったそうだ。舞さんはその時驚愕した。なんとその女性は、行きの飛行機で次男の隣に座っていた女性だったそうなのだ。次男は真ん中の座席で、左隣が舞さん、右隣が別の女性だった。しかもその女性とは、なぜか行く先々のお店で遭遇していたらしい。だから次男はその女性とすでに面識があったのだろう。つまり浮気をしていて、次男は自分の新婚旅行に浮気相手も連れてきていたということだ。舞さんはものすごいショックを受けて、衝動的に荷物をまとめてホテルを出て、日本に帰国してきたらしい。次男からは、どこに行った?というメッセージや着信がたくさん来ているらしいが、全部無視をして、帰国後にまっすぐにここに来たそうだ。私は慌てて息子に電話をした。LINE で電話をすると、次男が電話に出た。ちょっとあんた、今どこにいるんだい?私がそう聞くと、息子はヘラヘラと笑いながらこう言った。どこって、嫁と一緒に新婚旅行を楽しんでるんだよ。母さんボケちゃったの?あ、もしかしてお土産の催促。ちゃんと忘れずに買うから、心配しないでくれよ。なんでそうやって笑っていられるのか。こんなことをするなんて許せない。あんた、親に嘘をつくの?嘘って、なんだよいきなり。舞さんは今、私の家に来てるんだよ。え?帰ってきたら覚悟しておきなさいよ。待ってくれ母さん。次男が何か言っていたが、私は気にせずに電話を切った。舞さん、バカな息子が本当にごめんなさい。すぐに離婚していいわ。私もあのことは縁を切ることにするから。私は息子と絶縁をすることを決めて、すぐにある行動に出た。それは遺産の相続排除だ。そして舞さんと一緒に彼女の実家に行って、謝罪をした。次男には容赦なく罰を与えていいと私は告げて、何度も頭を下げた。舞さんが私をかばってくれて、さらに彼女のお父さんも、次男が悪いと言ってくれた。それから数日が経って、次男が顔を青くした状態で帰ってきた。ただいま。あんた、どの面下げて帰ってきたの?そんな怒らないでくれよ、母さん。なんか勘違いしてるよ、きっと。舞がいきなりいなくなって、こっちは困ってたんだから。しかもまさか母さんのところに行ってたなんて。ところで舞はどこ?連絡しても全然出てくれないんだけど。あんたとは口も聞きたくないし、離婚だってさ。なんで?浮気相手を新婚旅行にこっそり連れ込んでいたからでしょ。え?舞さんは全部見てたんだよ。あんたが別の女と一緒に別の部屋に入っていくところを。舞さんのお父さんもカンカンで、あんたのことをクビにするそうだ。嘘だろ。不倫をしてたんだから、慰謝料も請求されるだろうね。また慰謝料?そんなの支払えないよ。だったら浮気なんてするな。もっとつつましく誠実に生きなさい。私のことを頼るのもなしだからね。私はあんたと親子の縁を切るよ。え、そんな。母さんがいなかったら、俺どうやって慰謝料を支払えばいいんだよ。知るか。もういい大人なんだから、自分で何とかしなさい。この家からもさっさと出て行って。もし出て行かないなら、あんたの荷物は全部処分するから。そんな、母さん、俺を見捨てないでくれよ。
次男はそう言って泣き落としにかかろうとしたが、私は心を鬼にして次男を突き放した。次男は私が何も助けないと悟ったようで、安いアパートを借りてフリーターとして働きながら慰謝料を支払う日々を過ごしているようだ。たまに実家にやってくるが、私は家の中に入れずに門前払いをしている。何度かそういうやりとりを繰り返すうちに、次男は全く来なくなった。そしてそれから少し経って、長男夫婦が帰国をしてきて、家を購入して一緒に住むことになった。そのためあの実家は売り払い、これで完全に次男が私と会うことはできなくなった。現在私は長男夫婦と新しい家で楽しく幸せに暮らしている。しかも長男嫁は妊娠をしていて、これから新しい家族が増える予定だ。孫との出会いを心待ちにしながら、私は長男夫婦と一緒に幸せな日々を過ごしていこうと思う。特上寿司は家族の分だけ用意したの。あんたは野菜弁当で十分でしょ。そう言って高笑いをする義母。そうですか。私は家族じゃないみたいなので離婚しますね。え？え？私の発言に驚く義実家の人たち。私と離婚をするかお母さんと縁を切るか、あなたには決めてもらいたいわ。私がそう言うと夫は間髪入れずにこう言った。俺は。私の名前はのぞみ、32歳の会社員だ。夫の正人とはつい結婚したばかり。私たちの出会いは職場だった。違う部署にいたので今までほとんど関わることがなかったのだが、複数の部署が合同で大きなプロジェクトをする機会があり、私たちはそのプロジェクトチームで一緒になった。それからどんどん距離が縮まっていき、私たちはプロジェクトが終わってから付き合うことに。その後、順調に交際を続けていった私たちは、2年ほどお付き合いをした後に、彼にプロポーズをされて結婚することに。人柄が良くて爽やかで、ユーモアもある彼のことが私は大好きだったので、彼からプロポーズをしてもらえた時は本当に嬉しかった。こうして結婚することになった私たち。すぐにお互いの親へ挨拶をしに行った。はじめまして。マサトと申します。やあ、どうも。そんなに緊張しなくていいんだよ。はい、お茶でも飲んで。ありがとうございます。ゲホ。あら、勢いよく飲むから。すいません。彼はものすごく緊張していて、もらったお茶を飲んでむせてしまった。だがそれを見て私たちが笑い、彼も少し緊張が解けたようだ。それからはすごく楽しく話をすることができた。帰る頃にはすっかり彼と私の両親は仲良くなっていて、最初の緊張は何だったのかと突っ込みたくなるほどだった。そして次は私が彼の実家に挨拶をしに行く番だ。彼ほどではないが、私もかなり緊張はしていた。まあ、初対面の人と会う時の緊張の感じだ。彼の実家に着くと、彼のご両親が玄関を開けて出迎えてくれた。はじめまして、のぞみと申します。よく来てくれたね。マサトの父と母です。義父は笑顔でそう挨拶をしてくれた。義母は義父の後ろにいて、義父が挨拶をすると一緒に頭を軽く下げた。自ら言葉を発さないのを見て、亭主関白的な夫婦の関係なのかな、と思った。義父の雰囲気からはそうは感じないし、マサトもとても優しい人だから、亭主関白ではなさそうだけど、そんなことを考えながら、私は案内されるがままに居前。母さん、今日のために買っておいたお茶菓子があるだろう。すぐに用意してくれ。はい、わかりました。義父の指示のもと、義母がお茶菓子とお茶を用意してくれた。ありがとうございます。ここの和菓子はこの辺じゃ有名でね。
上品で甘すぎないから、すごく美味しいんだ。わあ、本当ですね。ものすごく美味しいです。義両親が用意してくれた和菓子は私が好きなタイプの味で、本当に美味しかった。義父は私が感動しているのを見て、満足そうに笑っていた。だが義母はその隣で特に表情を変えることなく、冷めた目で私を見ていた。私はなんとなく義母の雰囲気が気になった。なんだか睨まれている。私、変なことでもした。そんな風に不安に思った。それからも義父は会話をしてくれるが、義母は私とは全然話をしようとしなかった。マサトに対してだけずっと話しかけていて、なんとなく私を避けている感じがした。でも義父もマサトも気にせず楽しそうに話しているし、もしかしたらただ無口な人なのかもしれない。義母が私に対して、どういう印象を抱いてるのか気になった。私は帰りにマサトに聞いてみた。ねえ、お母さんっていつもあんな感じで静かなの？言われてみれば、今日はちょっとおとなしかったかな。多分、緊張してたんじゃないかな。そっか。私は彼の言うことを信じて、あまり気にしないことにした。それから両家の顔合わせが終わり、無事に結婚式も挙げた私たち。結婚式にはたくさんの人が参列して、私たちの結婚を祝ってくれた。幸せな式を挙げて、その後新婚旅行に行った私たち。新婚旅行はハワイに行った。私にとっての初めてのハワイだったが、夫と一緒に行けたからかすごく楽しかった。たくさんお土産も買い、幸せな雰囲気で過ごすことができた。それから帰国した私たちは、二人で住む部屋を借りて一緒に暮らし始めた。家具や家電を一緒に選びに行き、納得のいくデザインのものを買うことができた。毎日お気に入りのものに囲まれて暮らす生活はとても楽しい。私たちは共働きなので、家事はお互いが分担していた。夫は簡単な料理なら自炊することができ、自分が担当の時はしっかりと作ってくれるのでありがたい。そしてシンプルながらも美味しいので、私はとても満足していた。休みの日は一緒にドライブに行ったり、お出かけしたりして楽しい時間を過ごしていた。新婚生活はものすごく幸せな滑り出しだったのだが、少し経った頃から不穏な空気が漂い始めた。その原因は義母にある。私と夫が一緒に暮らし始めて2ヶ月ほどが経った頃、義母はいきなり家にやってきた。こんにちは。母さん、どうしたんだよ。今日来るなんて聞いてないぞ。近くを通ったから遊びに来たのよ。結婚してからまだ会ってなかったじゃない。すぐ帰るからちょっと上がらせてよ。義母がそう言ったので私たちは仕方なく家の中に入れた。へえ、こういう部屋に住んでいるのね。お母さん、コーヒーとお茶はどちらがいいですか？そんなのどっちでもいいわよ。はあ。いきなり冷たい態度でそう言われて、私はびっくりしてしまった。急な訪問にもかかわらず、こちらは出迎えたというのに。私はイラッとしながらも、義母にお茶を出した。すると義母は、あら、コーヒーの気分だったのに。と嫌味を言いながらお茶を飲み始めた。本当に感じが悪いな。夫も、さっきどっちでもいいって言ってたじゃないか。と指摘していた。夫に指摘されると義母は、あら、ごめんなさい。今コーヒーの気分になったの。と笑いながら訂正した。それじゃあ、コーヒーを入れましょうか。と私が聞くと、いいわよ、別にこれで。と言った。この時に私は義母のことがかなり苦手になった。まずいきなりやってくる非常識さ。そして私への冷たい態度。嫌味を絶対に言おうとしてくるその姿勢。
何もかもが嫌だった。まあ、夫自身もそこまで義母のことが得意ではないらしい。実は義母はものすごく夫を溺愛しているらしく、いつでもべったりとくっつこうとしていたそうだ。学生の頃も部活で遅くなっているだけなのに、携帯に何件も着信があったりしたそうだし、大学生になっても同じで、わざわざバイト先までやってきたなんてこともあったらしい。その度に、夫は恥ずかしいからやめてくれと言っていたそうなのだが、またすぐに過保護な接し保護をしてきたそうだ。夫は大学を卒業すると、義母から離れるためにすぐに一人暮らしを始めたらしい。それで、自炊とかもするようにして健康的な食事にこだわり、義実家に帰らなくて済むようにしたそうだ。帰省の頻度も極力減らしていたそうで、義母が遊びに来ようとしても用事があるからと断っていたらしい。一人身の時はなんとかそれでごまかせていたが、結婚してからもまさかこんな風にいきなり来るとは思ってなかったらしい。それじゃあ、今日はもう帰ろうかしらね。義母がそう言って帰ったのは、家にアポなしでやってきてから5時間後のことだった。母さん、今度からは絶対に事前に連絡をしてくれよ。じゃないと、家に入れないから。どうしてそんなひどいことを言うのよ。ひどくないだろ。こっちにだって都合ってものがあるんだ。夫婦での時間をもっと過ごしたいんだから、それを母さんに邪魔されたくないんだ。邪魔って、そんな言い方しなくても。俺たちは新婚なんだ。こうやって勝手に来るのは、邪魔されてると思われても仕方ないよ。そんな。義母は夫に怒られておろおろとしていた。とにかく、もう勝手に来ないでくれよ。わかったわよ。義母は落ち込んだ様子で帰っていった。あそこまで行って大丈夫だったの？さすがに落ち込んでたと思うけど。あんなもんじゃダメだよ。母さんはしつこいからさ。夫はやれやれと言った顔でそう話した。そして私はこの時の夫の言葉を痛感することになる。それはある日のこと。私が会社で働いていると、急に受付の人から呼ばれた。のぞみさんの母親だという方がいらっしゃってますが。え、私のお母さんが会社に来るなんて珍しい。それに普通なら連絡とかを入れてくるはずだ。一体どうしたのだろう。私は慌てて1階のロビーに向かった。するとそこにいたのは義母だったのだ。お母さん。どうされたんですか？どうして義母が私の職場まで来たのだろうか。のぞみさん、あなたに言っておきたいことがあるの。なんでしょう。マサトのことを悪い方向に導かないでもらえるかしら。悪い方向。あなたのせいで、私を大事にしない不良になっちゃったじゃないのよ。あなたと結婚しなければ、マサトは素直で親思いのいい子のままだったのに。今思えばあなたと付き合っていたから、一人暮らしの頃からおかしくなっていたのね。いや、夫が一人暮らしを始めた時はまだ出会ってないから。心の中でそう突っ込みつつ、私は下手に出た。お母さんに不快な思いをさせてしまったのなら、すみません。ですが、私は何も夫に吹き込んだりとかしてないです。この前の時だって私は夫に何も言ってないですし、夫が自らお母さんにああいうことを言ったんです。私がそうやって説明しても、義母は信じてくれなかった。嘘をつかないでちょうだい。マサトが自分からそんなことをするわけないでしょう。感情的になって怒鳴る義母。ロビーに大声が響き渡り、行き交う人たちがこちらをちらちらと見ていて、ものすごく恥ずかしかった。お母さん、落ち着いてください。落ち着けるわけないでしょう。とにかく、今後は身の振り方をわきまえなさいよ。そうやって義母は怒鳴り、会社を後にした。私は精神的にものすごく参ってしまい、
その後は全く仕事に集中できなかった。そしてその日の夜、私は夫に義母とのことを話した。夫はものすごく呆れていて、今すぐに義母に電話をして注意をすると言った。だが今そんなことをしたら、またさらに義母から何かひどい目に遭わされるのではないかと思ったので、一度様子を見てほしいと言って夫を止めた。でも、それじゃあ、のぞみがあまりにもかわいそうだろう。今はお母さんも気が立ってると思うから、余計に面倒なことになりかねないわ。あなたの実家に行く機会も今のところはないし、放っておけばしばらくは落ち着くと思うわ。そうか、わかったよ。夫は納得してくれて、義母に電話をするのをやめてくれた。次に義実家で義母と顔を合わせるのは数ヶ月先のお盆だろうし、その頃にまた義母の反応を見ればいい。私はそう思っていたのだが、それから1ヶ月ほどが経った頃に夫のもとにこんな連絡が来た。それは義父からの連絡で、再来週の土曜日に自分の65歳の誕生日会をしたいと言ってきたのだ。義父はつい最近に定年退職をしたばかりだったのだが、私と夫は新婚旅行に行ったりしてなかなかちゃんとお祝いができていなかった。そのため今度の誕生日の時に、定年退職のお祝いも兼ねて誕生日会を開きたいと言ってきたのだ。義母と顔を合わせることにはなるが、私も夫も了承した。義父のことはちゃんとお祝いしたかったからだ。そして義父の誕生日の日がやってきた。私と夫は義父へのプレゼントを持って義実家を訪ねた。いや、二人ともよく来てくれたね。マサト、久しぶり。父さんも母さんも久しぶり。お父さん、お誕生日おめでとうございます。ああ、ありがとう。わざわざ来てくれて、本当にありがとうね。義両親は笑顔で私たちを出迎えてくれた。私と夫は義父が好きな赤ワインをプレゼントした。おう、これは嬉しいな。早速みんなで飲もうじゃないか。母さん、人数分のグラスを用意してくれ。義父に指示されて義母がグラスを持ってくる。だが私の分のグラスが置かれなかった。ちょっと母さん、一個足りないよ。あら、ごめんなさい。今日は車で来たんじゃないの？だから、のぞみさんは飲まないのかと思っていたわ。今日は電車で来たんだよ。もういい、俺が出すよ。夫は呆れた様子でグラスを取りに行った。あ、まさと。私が取りに行くのに。義母は夫の手を煩わせてしまったので慌てていた。そして、あんたのせいよと言わんばかりに私を睨みつけた。本当に相変わらずだな。どうしてそこまで私を敵視するのだろうか。私は内心呆れながら、義母の視線を無視した。そして夫がグラスを持ってきてくれて、全員分のワインが用意できたところで私たちは乾杯をした。おつまみのチーズも一緒に買ってきていたので、それも開けてみんなで食べることにした。とっても美味しいよ。どうもありがとね。義父は本当に嬉しそうだった。いい誕生日のプレゼントになって本当に良かった。そしていろいろとお話をしながら時間を過ごしていると、あっという間に夕方になった。そろそろ出前のお寿司を取ろうかしらね。義母がそう言って電話をかけ始めた。今日はお誕生日のお祝いとして、特上寿司を頼む予定だったらしい。私も夫も、お寿司が食べられると知ってウキウキした。それから数十分後、出前が届き、義母が受け取りをした。そして食卓にそれぞれのお寿司を並べていった。すると私の前にお寿司の箱とは全然違う、白いプラスチックの容器が置かれた。また義母が何かしたのか。そう思いながら入れ器を開けると、そこには野菜がいくつか乱雑に入っていた。これはどういうことでしょうか。私がそう聞くと、
義母はニヤニヤ笑いながらこう言った。特上寿司は家族の分だけ用意したの。あんたは野菜弁当で十分でしょ。そう言って高笑いをする義母。母さん、いい加減にしろよ。どうしてそんなことをするんだ。お前、これはあんまりだぞ。わざと違うものを用意したってことだろ。義父と夫が義母を責め立てる。だが義母は二人から責められても言い返していた。私は姑としての威厳を持たないといけないんです。嫁がのうのうと赤ワインも飲んで特上寿司も食べるなんてこと許可できません。野菜弁当程度でいいのよ。意味不明の理屈をこねる義母。そうですか。私は家族じゃないみたいなので離婚しますね。え私の発言に驚く義実家の人たち。ちょっとあなた何を言ってるの。離婚だなんて正気。まだ結婚して半年も経っていないのに、マサトに罰をつける気なの。お母さんがそうやって私に意地悪をし続けるのなら、それも仕方ないでしょう。そして私は夫の方を向いてこう言った。私と離婚をするかお母さんと縁を切るか、あなたには決めてもらいたいわ。私がそう言うと夫は、間髪入れずにこう言った。俺はもちろん、のぞみとの結婚生活を取るよ。母さんとは縁を切る。そんな、マサトと会えなくなるなんて嫌よ。あなた、なんてことを言うのよ。この生意気なクソ嫁が。こら、お前こそなんてことを言うんだ。今の一連の流れから見てもお前が悪いだろ。自分を棚に上げて。のぞみさんを責めるなんてどうかしてるぞ。だってこの嫁がマサトを洗脳して。俺は洗脳なんてされてないよ。ずっと俺にべったりで過保護な母さんが苦手だった。そして俺が結婚してからもこんな風に迷惑をかけてくるなんて最低だ。もう俺も我慢の限界だ。金輪際俺たち夫婦に関わらないでくれ。父さん、せっかくの誕生日と定年退職のお祝いの日だったのにごめん。俺たちは帰ることにするよ。ああ、仕方ない。そんな、どうして。義母は顔を青くしながら、膝から崩れ落ちていった。私と夫はそれを横目に義実家を後にした。それから私と夫は義母と一切関わらなくなった。義母が私たちのもとに現れることもない。それは義父のおかげでもあった。義父はこれ以上私たちに関わろうとしたら、すぐに離婚をすると義母に忠告したからだ。義母はずっと専業主婦で、義父の稼ぎがなければ生きることができないので、離婚をされたらものすごく困る。そのため、私たちに関わることが絶対にできなくなった。私と夫はそのおかげで、平和で穏やかな夫婦生活を送れるようになった。今後もまた何かしら義母はやらかすかもしれないが、その時は義父に捨てられるだろうし、何より私には私を守ってくれる素敵な夫がいるので絶対に大丈夫だろう。これからも私は最高の夫を愛しながら、夫婦仲良く幸せに暮らしていこうと思う。のぞみさん、もしかしてあの家にまだ住むつもりですか？そうだけど。私たちに遠慮とかないんですか？どういうこと？全く、私の言うことがすぐ理解できないって、やっぱり頭悪いんですね。そうやって私が高卒であることをバカにしてくる弟嫁。どうして今そんなことを言う必要があるのだろうか。そして弟嫁は私を見下すような目で私を見てきてこう言った。低学歴が豪邸に住むなって言ってるのよ。私が呆れていると、控え室のドアが思いっきり開いた。おいゆか、俺の姉ちゃんに何を言ってんだよ。私の名前はのぞみ、30歳の経営者だ。仕事中心の生活をしていた私は未だに独身なのだが、
実家で母親と弟と暮らしているだけでも十分楽しい。私たちは家族の仲がすごく良くて、昔から笑いの絶えない日々を送っていた。だが父が病気で3年前に亡くなってしまった時は本当に悲しかった。私は一時期は一人暮らしをして会社近くで暮らしていたのだが、父の死をきっかけに実家に戻った。ちなみに弟は私の5歳下で、大学を卒業して就職をしたタイミングで父が亡くなってしまったので、実家に残ったまま母と一緒に暮らしていた。私たちは去年実家をリフォームして、家の外装はもちろんのこと、キッチンはシステムキッチンにしたし、それぞれの部屋もきれいに改装をした。完成した家はとてもきれいで快適で、毎日幸せを感じている。母も毎日とても嬉しそうに料理をしていて、キッチンが使いやすいと言っている。そんな中、さらに嬉しい出来事が。なんと弟の雅人が結婚するというのだ。私も母もとても喜び、弟の結婚を祝福した。高級寿司屋に行ってお祝いをしながら、私と母で弟を質問攻めした。弟はタジタジになっていて酒の量が増えながらも、一つ一つ質問に答えていた。弟の婚約者は、同い年の女性で、取引先の受付をしている子だそうだ。あんた、受付の子口説くなんて、仕事はちゃんとしてるんでしょうね。あ、当たり前だろ。まあそうよね。雅人は真面目だもんね。そんな風に家族で会話をしながら、近々婚約者に会えることを楽しみにしていた。そして一週間後、弟が婚約者の女性を連れてきた。はじめまして。ゆかと言います。ゆかさんはとても綺麗で、それでいて明るくて笑顔が素敵な人だった。居間に座り、私と母で弟とゆかさんに質問攻めをする。もちろんこの前の弟へのいじり方のような感じではなく、あくまで優しく楽しく話を聞いた。話によると、最初はゆかさんの方からアプローチを仕掛けたそうだ。弟が取引先の会社に出向いた際に、ゆかさんから雑談をするようになったそうだ。すると弟がゆかさんに連絡先を聞き、そしてデートをするようになって交際に発展したんだとか。ゆかさんが説明をしてくれている間、弟はとても照れくさそうにしていた。姉ちゃんも母さんももういいだろ。何よ、そんなに顔を赤くして恥ずかしいの？そりゃ恥ずかしいだろ。私と弟がそんなやりとりをしていると、ゆかさんが笑った。私、一人っ子なので、そういう兄弟のやりとり楽しそうで憧れます。私、のぞみさんと仲良くなりたいです。ゆかさんはそのように言ってくれて、私は嬉しかった。私たちはすぐに連絡先を交換し、それから弟と三人でよく遊ぶようになった。その流れでゆかさんは私たちの実家に来てみんなで食事をすることも多かった。本当にすごくいい家ですよね。キッチンも広くて使いやすそうですし。ゆかさんは私たちの実家をとても気に入っているそうで、食事をした後はそのまま泊まることも多かった。ゆかさんはすっかり私たち家族に馴染んでいて、私にとっても妹ができたような気分だった。そして弟とゆかさんは、ついに婚姻届を提出し、夫婦となった。おめでとう。これからもよろしくね。私たちはみんなでお祝いをして、おいしいレストランに行っておいしいお酒と料理を楽しんだ。次は結婚式だねなんて話しながら、幸せな時間を過ごした私たち。雅人はもうゆかさんと夫婦になったから、二人で暮らすのかい？母がそのように聞く。するとゆかさんが口を開いた。私、お母さんとあの家で暮らしてもいいかなって思ってます。え、そうなの？ゆかさんの発言に弟がびっくりしていた。どうやら弟も知らなかったようだ。
ユカはそれでいいの？弟がそのように聞くとユカさんはこくりとうなずいた。私は将来的にお母さんの介護もしていいと思っているわ。ユカ、ありがとう。ユカさんがそのように言ったのを聞いて、私も母も嬉しく思った。弟はとても素敵ないい人と巡り会えたな。彼女なら大丈夫そうだ。そしてユカさんは早速荷物を持ってきて、私たちの実家へと移り住んだ。空いていた部屋をユカさんの部屋にして、本格的に同居生活が始まった。でもユカさんはよく私たちの家に来ていたし、楽しい日々が増えるだけだと思っていた。だが彼女と暮らし始めてから問題が起きた。きっかけはある夜に母とユカさんと私の3人で晩酌をしていた時のこと。弟は友達と飲みに行っていたので、お酒を飲みながら女子会を家でしていたのだ。いい感じにお酒が入り、楽しくお話をしていたのだが、その時ユカさんがこんなことを聞いてきた。そういえばのぞみさんはどこの大学に出てるんですか？ああ、私は高校を卒業してから働き始めたから大学には行ってないのよ。え？私の発言にユカさんは一瞬固まっていた。のぞみさん高卒なんですか？ユカさんはそう言って顔を青くしていた。うん。私はもしかしてユカさんは学歴で人を差別するような人なのかもしれないと思った。その証拠に、その後からユカさんの私への態度が急に冷たくなったからだ。母とは普通に話すのだが、明らかに私が話しかけた時の反応が薄いのだ。まあ、今だけかもなと思ってスルーしていたのだが、翌日、私が朝起きてユカさんに挨拶をすると彼女は無視をしてきたのだ。そしてその後も彼女は私に対して冷たい態度をとるようになった。弟や母の前では、できるだけ私にも普通に接するようにしているのだが、ふとした時に二人だけになると、私をバカにしてきた。まさか私の結婚相手のお姉さんが高卒だなんて思いませんでした。本当にがっかりです。親戚や友人に紹介するのも恥ずかしいです。そう。今からでも大学に通ったらどうです？ああ、でも頭が悪いから高卒なんですもんね。悲惨ですね。その年で高卒で独身だなんて。結婚相談所に行って、相手の顔とか選ばなければ結婚はできそうですけど。こんな感じでひたすらに私をバカにしてくるユカさん。出会ったばかりの頃を考えると、人が変わったようで、こんなにも裏の顔を人間は持てるものなのかと驚いてしまう。私はすっかりユカさんが苦手になってしまった。だからできる限り、ユカさんと二人きりにならないように生活をするように心がけた。私は仕事の量を増やして夜遅くまで仕事をするようにした。そうすれば、専業主婦になったユカさんとは顔を合わせる機会も少ない。しばらくはこんな感じでだましだまし共同生活を送りながら今後のことを考えよう。何年も住めばそのうち彼女の考え方も変わるかもしれないし。そのように思いながら私は日々を暮らしていた。そしてユカさんが実家にやってきてから数ヶ月後、弟と彼女の結婚式の日がとうとうやってきた。二人は今まで長い年月をかけて結婚式のプランを立てていて、どういう式にするかたくさん話し合っていた。そして実際に挙げた結婚式はとても素晴らしいものだった。今日だけはユカさんのことも素直に祝福できる。弟に対してはひどい態度はとっていないみたいだし、弟も幸せそうだからこれはこれでいいのだろう。だがユカさんはまさかのこの結婚式という場でもありえないことをしでかした。それは結婚式の後に私が親族控え室で休んでいた時のこと。ちょうど一人でいた私のところにユカさんがやってきたのだ。ああ、ユカさん。結婚式お疲れ様。この後は二次会かしら。
楽しんできてね。私は参加するつもりもなかったので、帰る前にとりあえずは挨拶ができてよかったと思った。今日くらいはきっと彼女もおとなしいだろうし。そんなことを考えていると、ゆかさんはため息をついた。そしてこんなことを言い出したのだ。のぞみさん、もしかしてあの家にまだ住むつもりですか？え、うん、そうだけど。私がそう言うと、ゆかさんはまたもため息をついた。私たちに遠慮とかないんですか？どういうこと？まったく、私の言うことがすぐ理解できないって、やっぱり頭悪いんですね。まあ実際、私がどれだけあなたに悪口を言っても、意味をちゃんと分かっていない感じでしたしね。そうやって私が高卒であることをバカにしてくる弟嫁。どうして今そんなことを言う必要があるのだろうか。そして弟嫁は私を見下すような目で私を見てきてこう言った。低学歴が豪邸に住むなって言ってるのよ。え？あの実家はとってもいい家だから、のぞみさんには不釣り合いって言ってるの。これで理解できたかしら。またそうやって人をバカにして。バカにしてるんじゃなくて、私は事実を言っているんですよ。ただのへりくつじゃない。本当にめんどくさい。さっさと家を出て行って、そして二度とあの家に帰ってこないで。そのように怒鳴ってくるゆかさん。私が呆れていると控え室のドアが思いっきり開いた。そこに立っていたのはマサトだった。おいゆか、俺の姉ちゃんに何を言ってんだよ。え、マサトさん、いつからいたの？最初からだよ。お前が姉ちゃんに対していつまで家にいるのかと聞いたあたりからだ。え、お前はずっと姉ちゃんにそんなひどいことを言い続けていたのか？いや、そんなことしてないわよ。誤解よ。誤解？でもさっき自分で姉ちゃんに悪口を言っているって自白してたじゃないか。それは。お前はそうやって高卒だとか大卒だとか学歴や肩書きで人を判断してたってことか。それじゃあ俺のことも肩書きで選んだってことか。自分で言うのもなんだが、俺は高学歴だし収入も同世代の中では上の方だもんな。その点だけに惹かれて選んだんだろう。弟がそう言うとゆかさんは口ごもっていた。弟ももう大人だから、自分のことには自分で考えて決断してほしいが、さすがにこれ以上は姉として我慢できなかった。マサト、あなた本当にゆかさんとこのまま結婚生活を続けていいの？こういう人と一緒にいたら、今後の仕事にも支障が出てくるかもしれないわよ。ちょっと何言ってるの？もう私たちは婚姻届も出してるの。新婚なんだから離婚なんてありえないわよ。ゆかさんはかなり動揺した様子でそう叫んだ。それにね、あんたにそんな風にマサトに指図したり、仕事についてとやかく言う資格なんてないんだからね。高卒のあんたなんて、現在急成長中の IT 企業でエリートとして働いているマサトの半分以下の給料でしょ。動揺しすぎて結局弟の前でも本性を晒してしまっているゆかさん。私がため息をついていると、再び弟がゆかさんに怒った。ゆか、何言ってんだよ。姉さんは俺が働く会社の社長だぞ。え？あの会社は姉ちゃんが大学の在学中に作った会社なんだ。え？大学在学中？高卒なんじゃないの？学歴で言えば高卒よ。でも私は T 大に合格して2年生の時まで通っていたの。だけどその時、自ら起業して自分の会社を経営するようになって、学校に行く暇がなくなったから思い切って大学を辞めたのよ。そんな、あの有名な T 大に受かっていたの。私知らなくて。
知ってたらあんな態度を取らなかったって。私がそう聞くとゆかさんはうんうんとうなずいた。つまりあなたはすべて肩書きで人を判断しているということね。あ、ゆかさんは自分で墓穴を掘ったことに気づいたようだ。私は容赦なく畳みかけることに。私が社長だってことが理解してもらえたところでもう一つ言うけど、あの家は私がリフォーム代を出したから、名義はもう私のものなの。だから出ていくとしたらあなたよ。私がそう言うとゆかさんは顔を青くしていた。そしてすぐに弟にすがっていた。ね、ねえ、マサトさん。まさか別れたりなんてしないよね。全部謝るから。それで家事もすべて頑張るから。だからお願い。そうやって懇願するゆかさん。しかし弟はもうゆかさんを許すことはなかった。一度失った信頼を取り戻すことは奇跡でも起きない限り無理だよ。そしてその奇跡は絶対に起きないだろう。ゆか、俺たち別れよう。結婚式の二次会については俺がみんなに中止だと伝えてくる。そんな。ゆかさんは膝から崩れ落ちていた。そんな彼女を無視して弟は親族の控え室を後にした。こうして弟とゆかさんの結婚式はとんでもない結末を迎えてしまった。弟はすぐに離婚届を突きつけてゆかさんに離婚を要求。ゆかさんは最後まで渋っていたが、弟が優秀な弁護士を雇ったところ話し合いは進み、最終的に弟は離婚することができた。ゆかさんは玉の輿に乗ることを周囲の人間に相当自慢していたらしく、結婚式直後に離婚となってしまい、恥ずかしさからもう友達付き合いができない状態だそうだ。婚歴にバツがついてしまってごめんね。私が弟に謝ると弟はかぶりを振った。何言ってるんだよ。姉ちゃんがあいつの本性を暴いてくれたから逆に助かったよ。これからは姉ちゃんが信頼できると思った人と結婚することにしようかな。そんなことを言う弟。そのように語る弟を見ながら、次こそ私かなと思った。だが今はこのまま家族3人仲良くし、幸せな生活を送ろうと思う。舞、お父さんから電話よ。今メイク中だからスピーカーにして。はいはい。私は娘に言われた通りにスピーカーにして通話ボタンを押した。舞、今日はよく眠れたか？うん、大丈夫だよ。それはよかったよ。もうすぐで新しい生活が始まるし、あと少しだけ我慢してくれよな。一体何の話をしているのだろう。夫の声はとても優しくて、娘を信頼して愛しているという感じが取れた。ここまで娘といい関係を築けているのか。私は娘の方を見た。すると娘は人差し指を口元に当てて、私に黙るよう指示を出した。言われた通りに私は黙っていると、夫は驚きの発言をしだした。私の名前はのぞみ、40歳の主婦だ。夫のマサトとは合コンで知り合った。同い年だった私たちはすぐに意気投合し、それから交際に発展。順調に交際を進めていき、そして結婚に至った。結婚してすぐに子供ができ、娘の舞ももう15歳になった。夫と私はお互いに我が強くて、ぶつかることも多かったけど、それなりに幸せな結婚生活を送り、いい家庭を築けていたと思う。そして結婚して15年が経った私たち。このまま夫とずっと連れ添いながら、娘の成長を2人で見守っていくものだと思っていた。今度の結婚記念日ってどこか行くの？ある日娘がとても嬉しそうに聞いてきた。うん、まだ決まっていないけどディナーくらいはしたいわね。素敵。高級レストランで夜景を見ながら食事をするんでしょ？
そんなプロポーズの時みたいな感じになるかはわからないけど、ちょっといいお店には行きたいわね。いいな。私、ちゃんと一人でお留守番してるから楽しんできてね。ふふ、ありがとう。そんなことを娘と話しながら、夫がどこに連れて行ってくれるか私は期待していた。だがどれだけ日数が近づいていっても、夫から結婚記念日についての話は出てこなかった。もしかしてサプライズか何かを用意してるのかな。今年は15周年の記念だし、特別なお祝いを用意してくれているのかもしれない。それならあえて結婚記念日については話題に出さないようにしておこう。私はそうやっていつも通りの日常を過ごしながら、夫からのアクションを待った。だが前日になっても特に何も言ってこないし、当日の朝になっても夫は一切結婚記念日について話してこない。相変わらずに眠そうにしながら朝食を食べている。じゃあ、行ってくるよ。あ、ねえ、あなた今日はどうするの？私は我慢できずに聞いてしまった。ここまで何も言われないのはさすがに不安だったからだ。だが夫は不思議そうに私を見ている。どうするって何が？あ、いや、晩ご飯とか。私は夫に気づいてほしくてさりげなくディナーについて触れてみた。すると夫は思い出したような顔をした。よかった、ちゃんと結婚記念日だということは覚えているようだ。だが夫は驚きの発言をしだした。そうだな、今日は金曜だし後輩と飲みにでも行ってくるよ。え？ああ、もうこんな時間じゃないか。行ってきます。行ってらっしゃい。私は絶句してしまった。夫は今日が何の日か覚えていなかったのだ。食卓で朝食を食べていた娘もさすがにドン引きしていた。お父さん、結婚記念日のこと忘れてるじゃん、最低。娘が悪態をついてくれたので、私は少し冷静になることができた。まあきっと仕事が忙しくて忘れたんでしょう。結婚して15周年だということを忘れているのはさすがに悲しかったが、それでも毎日仕事は頑張ってくれているし、感謝できる点を探さなければ。その日は結局、娘と一緒に焼肉を食べに行って、娘にお祝いをしてもらった。そして翌日、昨夜遅くまで飲んできて帰ってきた夫は、昼過ぎに起きてきた。自分がやらかしていることにも気づいていない夫を見ると、さすがにイラッときたが、私はスルーすることにした。すると今にいた娘が、ソファーにドカッと座る夫の前に立った。どうしたんだ、舞。夫は急に目の前に立った娘をいぶかしげに見ている。娘は怒った顔をしながらこう言った。昨日がお母さんとの結婚記念日だってこと忘れてたでしょ。結婚記念日？娘に言われてようやく夫は思い出したようだ。あれ？昨日だったっけ？夫の反応に娘はさらに頭にきたようだ。何よそれ。お母さんとお父さんが結婚して15周年の特別な日だったのに。ああ、もう15年経ったのか。夫のあまりにもそっけない態度に、私もさすがに腹が立ってしまった。あなたどうしてそんなに冷静なの？普通はもっと申し訳ない気持ちを持つべきじゃない？私がそう言うと、夫は途端に嫌そうな顔をして逆ギレをした。はあ？なんでお前にそんなこと言われなきゃなんねえんだよ。大体な、こっちは毎日仕事をして疲れてるんだよ。記念日だとかそんなんいちいち覚えてられっかよ。そんなに祝ってもらいたかったらな、もっと早くから言えばいいだろうが。私は呆れてしまった。娘は夫の発言にさらにイラッときたようで、言い返していた。普通は男性の方がちゃんと覚えていて、それでサプライズとかを用意するべきでしょ。お父さんは女心を分かってなさすぎ。うるさいな。
お前ら何なんだよ。もういい、今日は実家に帰る。そう言って夫は怒って荷物をまとめて義実家へと帰ってしまった。お父さんったら何なの。ああやって納得できないことが起きるとすぐおばあちゃんのところに行くし。娘は夫が出て行っても怒りが収まらないようで、腕を組みながら文句を言っていた。私もさすがに今回の夫の態度には幻滅してしまった。今までも喧嘩はしてきたが、正直言ってここまで理不尽な逆ギレをしてくることはなかった。それからというもの、夫は家での態度がかなり冷たくなった。私と娘との会話にも入ってこないし、帰りも遅くなることが多い。週末は毎週義実家に帰っていて、泊まってくるのが習慣になっている。そんな夫の態度に私もだんだんと愛想を尽かし始めているのが現状だ。しかし、それから3ヶ月ほどが経った頃、なぜか娘が夫と仲良くなりだした。舞、今日もお父さんと一緒におばあちゃんの家に行くか。うん、行く。よし、それじゃあ早速準備しよう。娘は夫と一緒に週末に義実家へと行くようになり、私よりも夫に懐いている態度を取り始めた。私は今まで義母から散々嫁いびりをされてきたので、ある時から義実家には一切顔を出さないようにしていた。娘も義母のことは苦手だったはずなのに、この前の結婚記念日の時は夫に対してものすごく怒っていたのに、一体何があったのだろうか。本来なら父と娘が仲良くしている状況は喜ばしいことなのだが、私は夫に娘を取られたような気がして、なんだか寂しかった。夫と私はほとんど会話がなくなっていて、敵対する関係のようになっていたので、娘がどちらにつくかで家での生活の居心地の良さが変わってしまう。夫が仕事に出ている時は娘は普通に私と接してくれるのだが、夫が家にいると夫にばかり話しかけている。別に邪険に扱われているわけではないから気にしなければいいのだが、どうしても夫ばかりなぜと羨ましく思ってしまう。しかし、そんな中、驚きの出来事が起きた。それはある日の休日のこと。夫はいつものように義実家に泊まり、娘は珍しく私と一緒に家にいた。そんな中、テーブルにあった娘のスマホが鳴った。画面を見ると夫からだった。舞、お父さんから電話よ。今メイク中だからスピーカーにして。はいはい。私は娘に言われた通りにスピーカーにして通話ボタンを押した。通話ボタンを押すと夫の声が聞こえてきた。舞、今日はよく眠れたか。うん、大丈夫だよ。それはよかったよ。もうすぐで新しい生活が始まるし、あと少しだけ我慢してくれよな。一体何の話をしているのだろう。夫の声はとても優しくて、娘を信頼して愛しているという感じが取れた。ここまで娘といい関係を築けているのか。私は娘の方を見た。すると娘は人差し指を口元に当てて、私に黙るよう指示を出した。言われた通りに私は黙っていると、夫は驚きの発言をしだした。もうすぐあいつは虐待の罪で捕まるからな。え、虐待？何のことだ。義母も不敵な笑みを浮かべながら娘に話しかけていた。あんたもちゃんと誰についた方がいいかよく分かってきたようだね。あんなグズ女は見切りをつけな。そして夫はこう言った。虐待をでっち上げて、慰謝料代わりに俺はその家をもらうんだ。そしてカナを家に呼んで、4人で幸せに暮らそう。今からその時が来るのが楽しみで仕方ないよ。うん、私も楽しみにしてるね。娘はそう言って電話を切った。私は絶句してしまい、その場で固まってしまった。舞、今の話は何なの。
あなたたちは何を計画してるの？私は怯えながら娘を見た。だが娘は力強い眼差しで私を見た。お母さん、安心して。私は最初からお母さんの味方だよ。え？そう言って娘はここ最近のことを教えてくれた。娘は数ヶ月ほど前、お友達と町で遊んでいる時に夫と義母が見知らぬ女性と3人で歩いているところを見かけたらしい。それから何か怪しいと思ったそうなのだが、夫に直接聞いても絶対に口を割ってはくれないだろうと思ったそうだ。そこで父親に甘える感じを装い、少しずつ夫の懐に入って真相を知ろうと、父親が大好きな娘を演じたらしい。最初は警戒していた夫も、娘が急にべったりと甘えてくるようになって心を許してしまったそうだ。それで義実家に一緒に行くようになって事の真相を知ったらしい。それは夫と義母が私を悪者に仕立ててこの家から追い出し、そして不倫相手と再婚して3人で住むことだった。義母は義父が亡くなってから一人で義実家に住んでいたのだが、私のことが相当に嫌いだそうで、私を追い出して息子である夫と一緒に暮らしたかったようだ。夫は前々から不倫をしていたようで、不倫相手と義母を合わせて、それからは3人で結託して私を追い出す計画を立てていたそうだ。娘のことも最初は追い出そうとしたらしいが、最近は夫と義母に忠実な態度をとっていたから、引き取って育てようと思ったらしい。だが娘は娘で夫と義母の悪事を暴いて、私に渡すためのたくさんの証拠を集めていたようで、不倫の証拠写真や夫と義母が計画を話している録音音声などを渡してくれた。私はすぐに警察に通報し、夫と義母が詐欺をしようとしていることを報告。そしてその後は弁護士を雇い、夫と戦う準備をした。警察に通報した後、夫はすぐに家にやってきたようだ。私のスマホに鬼のように電話が鳴ったのがその証拠だろう。おい、どこにいるんだよ。なんで俺の実家に警察がやってくるんだよ。私が居場所を教えるわけないでしょ。あなたとお母さんがとんでもない計画を立てていたっていうのに。残念だけど、すべて前から聞いてるから。あの野郎、裏切りやがったな。娘を責めたり逆恨みなんてしないでよね。あなたには相応の罰を受けてもらうから。まずあなたには詐欺未遂として通報したから、次は不倫による離婚と慰謝料、そして養育費の要求をするわ。そんな、ふざけんなよ。ふざけているのはあなたでしょ。私は絶対に許さないから。そしてあなたが欲しがっていたこの家だけど、私が親から相続した豪邸だし、それに高く売れるみたいだから売ってしまうわ。はあ？なんでだよ。その家が手に入らないなら、俺はこんなことを計画した意味がないじゃないか。そもそもあなたの手に渡ることなんてないから。もし渡すなら私が死んで前に相続するってことくらいね。でも、あなたに奪われたら嫌だから売るわ。とにかくあなたのことはもう信用できないから、弁護士を通してさっき言ったことを実行するわ。おい、待ってくれ。夫がまだ何か言っていたが、私は無視をして電話を切った。その後、弁護士を通して離婚と慰謝料と養育費を夫に要求。慰謝料は無事に夫と不倫相手から支払ってもらえた。養育費に関しては、分割で夫から支払ってもらうことになった。元夫は借金まみれになり、さらに豪邸も手に入らなかったので、不倫相手から捨てられたらしい。しかも不倫相手は会社の後輩だったようで、不倫相手は逆恨みからひどい扱いを受けたと会社に報告し、元夫はパワハラのセクハラ野郎として会社で大問題となり、減給の上で地方に左遷された。
元義母は今回の件が近所の人たちにバレてしまい、不倫相手を許容したり孫に虐待を容認させようとしたヤバいやつ認定されて避けられているようだ。一方、私は新しくマンションを購入し娘と一緒に暮らし始めた。今回私を守ってくれた娘には感謝しかない。これからも親子仲良く支え合いながら幸せに暮らしていこうと思う。じゃあゴミみたいな老人の世話はよろしくね。俺たちは新居で悠々自適な生活を送るからよ。そう言って母を罵倒しながら高笑いする兄夫婦。その時、隣にいた母が突然大号泣し始めた。今まで大事に育ててきたのにこんな裏切られ方をするなんて。あなたたちがその気なら私にも考えがあるわ。私の名前はのぞみ、34歳の会社員だ。大学を出て入社した会社で働き始めて早12年。私は必死に仕事に打ち込んできたから現在は部長という立場で多くの部下を束ねる位置にいる。仕事は責任も多くて大変だが、とてもやりがいがあり充実した毎日を送っている。唯一恋愛の方がダメで、この年になっても結婚相手が見つかりそうにないのが悩みだ。あんたは優しい子だから素敵な人が見つかりそうなんだけどね。いや、もう半分諦めてるよ。何言ってるのさ。あんたの花嫁姿を見ないと私は死ねないよ。いやいや、そんな縁起でもないこと言わないでよ。あら、私だってもう67歳なんだから、いつぽっくり行くかわからないわよ。まあ脅かすつもりはないけれど、あなたにも早く幸せになってほしいのよ。私の父は2年前に病気で亡くなった。母より2歳上だったから今の母の年齢で亡くなっていることになる。確かにもう高齢者の仲間入りを果たしている年齢だし、母の言うようにいつ亡くなるかはわからない。だが今まで仕事人間として生きてきた私に、果たして今から恋愛なんてできるのだろうか。まあちょっと焦らせるような言い方をしちゃったかもしれないけど、無理にパートナーを作れとは言わないからね。相手を選ぶのを失敗する方が損だから。うん、わかった。私はこうやって定期的に帰省をして母と会話をしているのだが、最近は大半が私の結婚についての話だ。母は口では私のペースでいいとは言っているが、本当は私が思っているよりも心配してくれているのだろう。私は半ば諦めてはいたが、ちゃんと本腰を入れて結婚相手を探さないとなと思った。そんな時、母のスマホが鳴った。母が画面を見ると顔が曇った。どうしたの？電話誰？私は相手が母の苦手な人なのかなと思った。母はパートに出ているので、その同僚とか上司とかかな。すると母は驚きの人物を言った。ゆかさんよ。え、お姉さん？ゆかさんとは兄の嫁さんだ。兄の正人とゆかさんは5年前に結婚をした。両家の顔合わせの時に私は初めて兄嫁と会ったのだが、正直あまりいい印象ではない。兄嫁はものすごい派手な雰囲気で、いかにも兄が好きそうなタイプだった。兄は昔からやんちゃで両親とも手を焼いていた。子供の頃からやれ同級生の子に怪我を負わせたとか、やれ万引きしたとかで親が頻繁に頭を下げているのを私は見ていた。辛そうな顔をしている親を見て、私は絶対に親に迷惑はかけないように心に決めたのを覚えている。だから私は必死になって勉強をして学校で優秀な成績を残していった。兄がいろいろと問題を起こしている中で、私のことは気にしなくても大丈夫だよと親にアピールしたかったのだ。実際、親は私が優秀な成績を残すたびに
ものすごく褒めてくれたし、感謝してくれた。のぞみは本当に手のかからないいい子だよ。しかも勉強もできてすごいわ。そうやって親が笑顔になってくれるのを見て、私も嬉しくなった。私がやっていることは間違っていない。親を喜ばせられているんだと思って、私はさらに勉強を頑張っていった。一方で、兄は親のことなどお構いなし。中学に上がると夜遅くまで出歩いて、何度も補導されたし、興味本位で繁華街を歩き回って、やばい人に絡まれたりなんてこともあった。高校の時だって、タバコや酒が見つかって、退学になりそうだった。それを両親が必死で頭を下げて、停学という処分にしてもらったのだ。そんな兄は高校を卒業すると、すぐに家を出て行った。親に感謝もせずに、やっと自由になれる、だなんて言って、さっさと一人暮らしを始めた。まあ私としては、兄がいない方が家族が平和になるしよかったのだが、それにしても必死で頭を下げて、兄を高校卒業まで養った両親に、一言感謝くらいしろよと思った。そしてそれからというもの、兄は1、2年おきに実家に帰ってきたと思ったら、金を父からたかっていた。兄が帰ってくるイコール、お金の要求というのが私たちの認識だ。だから兄が顔を見せると、母も父も警戒していた。それでも兄は、お金をもらうまで帰ろうとしないから、結局両親はお金を渡してしまっていた。あの子はあの子で苦労してるみたいだから。母は兄にいろいろと迷惑をかけられても、大事な息子だからと、縁を切ることはしなかった。だがその後も兄がたかりに来るので、支援できない時はできないと、断りを入れるようになった。親が毅然とした態度で断ると、兄もしぶしぶ諦めていた。それでもまた定期的にたかりには来ていたが、それは私が大学を卒業して、会社員になってからも続いていた。その頃には私は一人暮らしをしていたのだが、私が帰省した時とかに兄が来ていたという話を両親から聞いていたのだ。私も仕事がかなり忙しくて、実家に帰れるタイミングがなかなかなかったのだが、その頃から父は少しずつ体調を崩しやすくなっていて、通院もしているという話も聞いていた。父がそんな状態なのに、お金をたかるなんてどういうつもり？と私はとことん兄を軽蔑した。だから一回兄に電話して文句を言ったことがある。お兄ちゃん、いい加減お父さんたちにお金をたかるのやめなよ。はあ？お前には関係ないだろ。親は子供の生活を守る義務があるんだよ。社会人になってまで守ってもらって恥ずかしくないの？未だに自分を高校生か何かと勘違いしてるんじゃない？はあ？お前、俺をバカにしてんのか？バカにされるようなことをしてるのが悪いんでしょ？いい歳して親に守ってもらってるとかダサいから。私がそうやって挑発すると、単細胞の兄は電話口でものすごく切れていた。うるせえ。もう金をもらいに行かねえよ。そう言って兄はブチッと電話を切った。それからしばらくして私が帰省すると、親がこう言っていた。マサトがお金をたかりに来なくなったんだよ。そうなんだ。ただ帰省してきてないだけじゃなくて。いや、この前実家に帰ってきたんだけど、お金を要求しなかったんだよ。それどころか、今まで金を要求して悪かったなって謝ってきたんだよ。え、本当に？うん、なんかちょっと大人になったかなって感動しちゃった。私は兄がお金をたからなくなったと聞いて意地を張ってるだけかと思っていたが、ちゃんと親に謝りにまで行ったと聞いて驚いた。私の言葉が効いたのだろうか。いずれにせよ、兄が少しでも改心したのならいいことだ。そんな中、兄はさらに私たちを驚かせた。
それは婚約者を連れて実家に挨拶に来たのだ。いきなりのことだったから、親もなおさら驚いたらしい。その話を聞いた私も驚いた。まあ突然すぎて、もっとちゃんと前もって報告しろよとは思ったが、それからすぐに両家の顔合わせの食事会が開かれて、私は初めて兄の婚約者である、ゆかさんと初めて会った。先に言ったように、ゆかさんはものすごい派手な雰囲気で、いかにも兄が好きそうなタイプだった。昔、兄がよく実家に連れてきていた柄の悪いギャルに似ていて、声の高さとか、耳にうるさく響く感じとかがすごく似てて、嫌な記憶がよみがえった。のぞみさんだっけ？本当に真面目そうな人ね。マサトと兄弟だなんて見えないわ。はあ。まあ、こいつは勉強しかしてこなかったやつだからな。いわゆるガリ勉で、クラスの端っこにいるようなやつだよ。兄はそうやってゆかさんに乗っかって、私を罵倒してきた。でものぞみは、いい高校といい大学に進学して、大企業に就職したから、自慢の娘だよ。ああ、手のかからないいい子だったしな。両親はそうやって私のことをかばってくれた。ゆかさんのご両親も私の勤務先を聞いて驚いていた。すごく優秀なんですね。私たちの周りにもそこまで優秀な人はいませんよ。彼らがそうやって私を褒めたので、兄とゆかさんはつまらなそうな顔をしていた。ま、いくら仕事ができてもね。彼氏とかいるの？いや、いませんけど。やっぱり私と同い年なのに彼氏いないとかやばいじゃん。結婚できないで一生終えそう。あはは、ゆかの言う通りだな。何が何でも兄とゆかさんは私をバカにしたいようだ。彼女のご両親や私の親は私をフォローしてくれたが、二人はニヤニヤしながら私をいじり続けた。だから私はゆかさんのことがすごく苦手だ。兄はおそらく私が電話で兄を挑発した時のことを覚えていて、そのことを根に持っているのだろう。私はこの両家の顔合わせですごく嫌な思い出があるから、兄夫婦とはできる限り関わらないようにしていた。正月とかも兄夫婦が来る時とずらしていた。まあ兄夫婦はだんだんと実家に顔を見せなくなっていったそうで、私は気にせず帰省できるようになっていったが、そして兄夫婦と最後に会ったのは、父が亡くなった時の葬儀だった。兄夫婦は二人とも、葬儀には似つかわしくない髪色をしていて、とても悪目立ちしていた。葬儀だってやる気なさそうに、つまらなそうにしていて、どうして来たのかと、私は兄夫婦の態度にイライラしていた。だがなぜ彼らが来たのか、私は葬儀の後に理解することになる。参列者たちが帰り、片付けも終わった頃、兄がしびれを切らしたように、私と母にこう言ってきた。遺産の話はいつするんだよ。いつまで待ってもしないじゃねえか。え、私は耳を疑った。今は父が亡くなった悲しみで胸がいっぱいなのに、他のことなんて考える余裕は私にも母にもない。だが兄夫婦は初めから遺産のことしか考えていなかったようだ。だからつまらなそうに葬儀に参列していたのだ。ちょっとお兄ちゃん、何考えてんの？今は遺産とかの話をするタイミングじゃないでしょ。うるせえな。こっちは結婚して家庭を持ってるんだ。独身のお前にはわからないだろうが、生活はいろいろと大変なんだよ。じゃなきゃこんな退屈なとこに来やしねえよ。じゃあ来なきゃよかったじゃない。お父さんをちゃんと見送るつもりもない人に葬儀に来てほしくなかったよ。私は相当に腹が立っていたのだろう。兄と大喧嘩をしてしまった。そのせいで母は一番辛いはずなのに、私たちをなだめる役目に回らざるを得なくなってしまった。二人とも落ち着いて。
遺産の話についてはちゃんと弁護士さんを呼んで機会を設けるから。はあ、だったら今日来た意味ないじゃんかよ。ごめんね。でも息子に来てもらってお父さんも喜んでたと思うわ。たく、早めに遺産の話し合いの日を設けてくれよ。兄夫婦はイライラしながらそう言って帰っていった。私と母は兄夫婦の態度に呆然とした。お母さん、ごめんね。のぞみ、あなたにも嫌な思いをさせてしまって。それは気にしないで。遺産のことについてはちゃんと話すから。いや、遺産とかは別に。私はダメよ。ちゃんとお父さんはあなたにも残してるんだから、もらってちょうだい。わかった。それから数日後、遺産についての話し合いの会が開かれた。私と母、そして兄夫婦が揃い、弁護士の方が読み上げる。それではお父様の遺言書を読み上げますね。遺産はお母様が半分、そしてのぞみさんが半分を相続することになります。弁護士の方がそう言うと、兄夫婦が顔を真っ赤にさせて怒った。どういうことだよ。なんで俺はもらえないんだよ。そうよ、ふざけないで。弁護士の方はこういったシチュエーションに慣れているのか、淡々と説明をした。マサトさんは今までに何度もお父様やお母様からお金をもらっていましたよね。お父様は遺書においてそれを生前贈与という形にしました。はあ、意味がわかんねえよ。そうよ、遺産とは別物でしょ。いえ、今までお父様はマサトさんに渡した金額をその都度メモしていました。総額は今回遺産を分配した額とほとんど同じくらいです。マサトさんがこれだけのお金をもらっている間、のぞみさんは一切もらっていませんでした。ですからこれで兄弟で平等に資産をもらっている計算になります。弁護士の説明に兄夫婦は顔を青くしていた。そんな、嘘だろ、納得いかないぞ。兄夫婦はそうやってわめいていたが、弁護士の方がずっと冷静だったので、最終的に兄夫婦はブチギレながら帰っていった。私は兄に父の遺産が渡らなくて本当に良かったと思った。まあ、まさか兄が今まで受け取っていたお金がそんなに多かったとは思わなかったが、最終的に兄弟でもらった金額がほとんど同じなんだからいいだろう。とりあえず遺産の件はこれで落ち着いたのだが、それから1年後、新たな問題が起きた。なんと母の聴力がどんどん落ちてきてしまったのだ。母は病気に侵されてほとんど難聴状態になってしまった。私はこれは一大事だと思い、実家に帰って母とまた一緒に暮らそうと思った。だがそんな時、いきなり兄夫婦から連絡が来た。母さんのこと聞いたぞ、難聴なんだってな。ええ、だから私、実家に戻ろうと思ってる。私がそう言うと、兄は驚きの発言をした。いや、俺たちが母さんの面倒を見るからお前は心配しなくていいぞ。え、どういうこと？だから俺たちが母さんと同居するって言ってるんだ。私は耳を疑った。一体どういう風の吹き回しだろうか。母さんが難聴になったって聞いて、さすがに俺も今までの態度を反省したよ。もしかしたら俺が辛労をかけすぎたからかもしれないって。お前は仕事もあるから日中は面倒見れないだろう。だが俺たちはゆかが専業主婦だから、日中だって問題なく世話をすることができる。だから俺たちに任せろよ。お兄ちゃん、私は兄の言葉を聞いて胸が熱くなった。ようやく兄は改心してくれたのだ。母と父が兄に注いできた愛情は無駄じゃなかったのだ。母も兄から同じように話をされていたようで、とても嬉しそうにしていた。そして母は兄夫婦と同居を始めた。
私はたまに帰省して様子を見に行っていたのだが、兄夫婦は人が変わったかのように母に優しくしていて、私とも普通に接してくれた。昔のようにバカにすることはなかった。私は兄夫婦に任せていれば安心だと思ったのだが、それは甘かったと、後で思い知ることになる。そして兄夫婦と母が同居をし始めてから、約1年ほどが経った。そんな中、ある日驚きの出来事が起きた。それは私が休日に家で休んでいた時のこと。いきなりインターホンが鳴ったので、玄関を開けると、兄夫婦が母と一緒に立っていた。あれ？お兄ちゃんたちにお母さん、どうしたの？私が兄たちのいきなりの訪問に目を丸くしていると、兄夫婦は驚きの発言をした。俺たち、新しい家を建てて引っ越すから、母さんのこと任せたぞ。は、私は頭の理解が追いつかなかった。ちょっとどういうこと？だから新居に今から引っ越すんだよ。そんで俺たち夫婦だけで住むから、母さんは邪魔なんだよ。邪魔って。兄夫婦は母が難聴なことをいいことに、堂々とそのようなひどいことを言った。お兄ちゃんたちが面倒を見るって言ったんじゃない。それなのに家を建てたら見捨てるって、最低よ。うるせえな。今まで1年も面倒を見てきたんだから、俺たちの役目も終わりだろ。じゃあゴミみたいな老人の世話はよろしくね。俺たちは新居で悠々自適な生活を送るからよ。この役立たずのババアを、寂しい独身女のお前が責任持って養ってやれよ。そう言って母を罵倒しながら高笑いする兄夫婦。その時、隣にいた母が突然大号泣し始めた。ううお母さん。私は母が突然泣き出したので驚いた。兄夫婦もさすがに戸惑っている。どうしたの？何かあった？私はスマホのメモ機能に文字を打って母に見せた。すると母はかぶりを振った。大丈夫よ、のぞみ。ごめんね、心配をかけて。そして母は兄夫婦の方を見てこう言った。今まで大事に育ててきたのに、こんな裏切られ方をするなんて。私は親として、無償の愛をマサトにものぞみにも注いできたつもりよ。でもマサト、あなたはどこまでも私のことを舐めきっているようね。あなたたちがその気なら、私にも考えがあるわ。兄夫婦は母が普通に話していることに驚いていた。私も同じだった。母は難聴になってから、基本的に筆談をしていた。だが目の前の母は、普通に話をしている。母さん、どういうことだよ。耳が聞こえてるのか？動揺している兄が母にそのように聞くと、母は耳に覆いかぶさっていた髪をかき分けた。これ、小さくて見えづらいけど、補聴器。これのおかげで、ほとんど日常生活には支障をきたさないレベルで耳が聞こえてるわ。だから、今までの家でのあなたたちの会話も聞こえていたわ。え？母の発言に、兄夫婦の顔が青くなる。私の遺産の隠し場所を探すために、あなたたちが同居をし始めたことや、部屋中のあちこちを探し回っていたことも知っているわ。そして最終的に遺産の場所がわからないから、私に筆談で優しい言葉をかけて、家を買わせたこともね。だけど、私に全ての計画が筒抜けだったとは思わなかったようね。あなたたちは私が聞こえていないと思って、普通に私の目の前で計画を話していたものね。おかげで全て録音することができたし、あなたたちが私の部屋の中を漁っているのも、設置した隠しカメラの映像にバッチリ映っているわ。な。そして今回の新居についてだけど、もうあなたたちが住めない状態になっているわ。は？どういうことだよ。あの家は私名義で買った家よ。だから売るのも私の自由。
実はマサトたちに伝えていた完成日よりも前にあの家は完成してたの。だからあの家を私は少し前に売りに出していたの。そしたら建てた時の価格以上で売れたわ。つまりあなたたちがこのまま新居に行ったら不法侵入で捕まるわよ。そんな。母の発言に兄夫婦は絶句していた。じゃあ俺たちはどうしたらいいんだよ。知らないわよ。あなたは私と縁を切ったんでしょ。夫婦二人で暮らすって言ったんだから、二人で何とかしなさいよ。母の発言に私は吹き出してしまった。確かにその通りだわ。お母さんは私に任せるんだもんね。だったらあとは二人でどうぞご勝手に。まあ今日中に住める部屋なんて借りれないから、ホームレスになっちゃうかもだけど。ふざけないで。こんなことして許されると思ってるの？そうだぞクソババア。俺たちをコケにしやがって。そのように逆ギレをする兄夫婦だが、母は動じなかった。今の音声も録音しているからね。私が今まで受けてきたモラハラ的な発言だって録音している。だから精神的苦痛を味合わされたとして慰謝料を請求するからね。慰謝料？そんな、待ってよ。私たちにそんなお金なんてないわよ。知らないよそんなの。働きながらちょっとずつ支払えばいいじゃないか。母が毅然とした態度で言い返すので、兄夫婦はたじろいでいた。そこで私も母に加勢することにした。あの、母は私と同居するからいいですが、あなたたちは赤の他人ですので、これ以上居座るなら警察呼びますけど。私がそう言うと、兄夫婦は目を見開き、慌てて荷物を持って、その場から逃げるように去っていった。私と母はその後ろ姿を見ながら、思いっきり笑った。やっと兄夫婦に復讐ができたような気がして、私はスカッとした。その後、母は弁護士を通して兄夫婦に慰謝料を請求した。兄夫婦は母に建ててもらった家なら家賃ゼロで住めるからと仕事も辞めてしまっていたようだ。だから賃貸の部屋も全然決まらなくて漫画喫茶で寝泊まりしているらしい。そんな中で慰謝料を請求されて絶望しているそうだ。だが全ては自業自得だし、同情は一切しない。ちなみに私と母は兄夫婦に突撃されないように新しくバリアフリーのマンションを購入してそこに引っ越した。これなら母が将来足腰が悪くなっても生活ができるだろう。私の職場からも近いし、新築でいいマンションなのでかなり快適で住みやすい部屋だ。これから私はこの部屋で母と一緒に親子仲良く幸せに暮らしていこうと思う。ごめんな舞、入学式に行けなくて。申し訳なさそうに娘の頭をポンポンと叩いてそのように言う夫。出張だと嘘を言い、浮気旅行に行くつもりの夫のその汚い手を私は娘の頭から払いのけたかった。入学式は無事に終わり、娘は疲れたのか晩ご飯を食べた後すぐに眠ってしまった。日付が変わる直前、私も寝ようかと思った時に夫から LINE が来た。舞のランドセル姿の写真を送ってくれ。普通こっちが言う前に送ってくるもんだろ。夫の言葉に腹が立った私は夫の不倫の証拠の写真を送ってやった。待ってくれ、これは違うんだ。夫はとても慌てた様子で私にくどくどと弁解し始めた。私の名前はのぞみ、38歳の会社員だ。夫のマサトとは結婚して7年になる。私たちは娘の舞を妊娠したことをきっかけに結婚した。もともと取引先の担当者同士だったことで知り合い、それから一緒に仕事を重ねていくうちに距離が縮まっていった。そして彼から食事に誘ってくれるようになり、
デートを重ねて交際が始まった。交際期間はだいたい1年半くらいだったのだが、私は彼と結婚したいなと思っていたので、子供ができたことは逆に嬉しかった。彼も同じ考えだったようで、これから幸せな家庭を築いていこうと言ってくれていた。だが結婚してから今までトータルして考えると、夫には失望させられてきた数の方が多い気がする。まずは家事についてだ。夫は家のことを全くしない。一人暮らし生活が長かったから、夫は一通りの家事はできるものだと私は勘違いをしていた。だが夫は包丁も握ったことがないし、掃除や洗濯もほとんどしたことがなかったのだ。今までどうやって生活してきたの？飯は外食かコンビニ弁当かカップ麺だったし、毎週母さんが掃除しに来てくれてたから。私は結婚後に夫からそのような話を聞いて絶句した。夫は自炊はほとんどせず、家で出たゴミは適当に大きいゴミ箱に入れておけば、義母が家にやってきて捨ててくれていたらしい。しかも掃除も週に1回、義母が夫の仕事中にやってくれて、洗濯は乾燥機付き洗濯機に入れておけば終わりだからと、ほとんど家事らしい家事をしたことがなかったのだ。そのため、私と一緒に生活を始めても、家事を一切しなかった。結婚当初は私は産休と育休を取って家にいたので、まだ家事に集中できたが、育休期間が終わって仕事に復帰してからは、本当に大変だった。仕事後に娘を保育園まで迎えに行き、その帰りにスーパーに寄って食材を購入。そして急いで晩ご飯の支度をする。その間も娘に細心の注意を払わないといけないし、ものすごく精神的に疲れる。夫は自分のタイミングで帰ってきて、疲れたとか言いながら、私に感謝の言葉もなく、当たり前のようにご飯を食べる。しかも私が残業とかでちょっと遅くに帰ってきて、晩ご飯が間に合わないと、まだできてないの？などと文句を言ってくるのだ。定期的にそういったことがあったので、私はある時怒ったことがある。私だって働いてきて疲れてるの。本当だったら家事を分担したいほどなのに、あなたがやらないから私が全部やってるんじゃない。文句ばっかり言わないで、手伝うか感謝するかのどっちかしてほしいわ。私がそのように怒鳴ると、夫はやっと自分が身勝手だったかを悟ったようで、ごめん、と謝ってきた。それからは家事はしないものの、私に家のことについて文句を言ってくることはなくなった。その後は基本的に平和に暮らしていた。娘はすくすくと成長していき、私や夫にも懐いている。幼稚園であった出来事などを聞きながら、一緒にスーパーに行き、晩ご飯の時は家族団らんで楽しく過ごした。そしてあっという間に時は過ぎていった。そんな中、最近私には気になることがある。それは夫の様子がおかしいことだ。夫は家の中で、私や娘とあまり会話をしなくなった。厳密に言えば、ずっとスマホをいじっているのだ。そして画面を見ながらたまにニヤニヤとしていて、なんだか気持ち悪い。私が何を見ているの？と聞くと、一瞬慌てた様子で、ツイッターとかインスタを見てんだよ、と答える。なんだか怪しいなと思いつつも、あまり詮索をしないようにしていた。そして夫は数ヶ月ほど前から、朝早くに出勤して、夜遅くまで残業をするようになった。また休日出勤も増えたようで、仕事がかなり忙しいらしい。だが夫は疲弊しているどころか、最近はかなり機嫌が良くて元気そうなのだ。ますます怪しいと思った私は、友人に相談してみることにした。それって不倫してるんじゃないの？やっぱり。うん。私の職場の女性がね、同じ悩みを持ってたんだけど、
案の定旦那さんが不倫してたみたい。一度ちゃんと調べてみた方がいいよ。その人も更新所に依頼したら不倫の証拠写真を手に入れることができて、向こうの遊説で離婚できたみたいだからさ。まだ疑っている段階でも真実を明らかにする目的で頼んでみたら。そうだね、そうしてみる。私は自分でも更新所に依頼しようかと一度考えたことはあったのだが、なかなか勇気が出なかった。もし夫が本当に不倫をしていたら、その事実を突きつけられた時に耐えられるかわからなかったのだ。だが友人に相談したことで気持ちの整理がついたのか、心に余裕が生まれたのか、私は依頼してみようと思えた。そして友人の同僚が利用した更新所を紹介してもらって、私は調査を依頼した。紹介キャンペーンみたいなものがあるみたいで、ちょっと安く利用することができたのでよかった。それから私自身でも夫の怪しい行動をチェックするようにした。そうして日々を過ごしていき、あっという間に1ヶ月が過ぎた。そして私のもとに更新所の調査結果が届いたのだが、やはり夫は不倫をしていたようだ。更新所から届いた写真には、夫と不倫相手が仲睦まじくしながらイチャイチャしている様子や、ホテルに入っていく様子がバッチリと写っていた。夫の不倫相手は同じ職場で働く後輩らしい。夫が毎日帰りが遅かったり、早くに出勤したり、休日出勤をしていたのも、すべて不倫相手と会うためだったようだ。私はこの上ないほどの怒りが湧き起こった。夫は私を裏切ったのだ。家庭を顧みずに、自分の欲求に従って好き放題していたのだ。絶対に許さない。私は夫に復讐することを誓った。そして自分でも調べていて、私は夫と不倫相手に関する新たな情報を得た。それは夫が爆睡していた時のこと。私は彼のスマホを彼の指に当てて、指紋ロックを解除した。そして不倫相手との LINE の履歴を見ていたのだが、そこでとんでもない情報をつかんだ。それは二人が来月に不倫旅行に行くことだ。私は絶句した。その日付が娘の小学校の入学式の日だったからだ。夫は不倫相手に、旅行の日が待ちきれないよ、とか、娘の入学式より全然楽しみだ、なんてメッセージを送っていた。つまり夫は娘のことよりも不倫相手の方が大事なのだ。私はそういったメッセージを自分のスマホで写真に残した。何も知らない夫は、その後も残業だとか休日出勤だとか言って不倫相手と会う時間を作っていた。私はその間に離婚の準備を進めていった。弁護士に相談をして、不動産屋で新しい部屋を探しに行って、すぐに夫と離れられるようにした。不倫相手に夢中の夫は、私が少しずつ荷物をまとめていることすら気づいていないようだ。だがそれはこっちにとっては好都合だった。私は入学式を終えたらすぐに出て行こうと決意をした。そしてやってきた娘の入学式の日、娘は新しいお洋服を着てすごく嬉しそうにしている。そんな中、夫は嘘くさい演技をしながら入学式に参加できないことを悔やんでいた。なんでこんな時に出張が入ってしまうんだよ。まあ仕事だから仕方ないんだけどな。大事な娘の入学式なんだから休ませてほしいよな。本当に最近うちの会社はブラック企業だよ。コーヒーを飲みながらそのように言う夫。口ではそう言っているが、明らかにルンルン気分なのが見て取れる。不倫相手との旅行が楽しみなのが隠しきれないのだろう。本当に気持ち悪い。私はこの上ないほど夫を軽蔑しながら入学式に行く準備をした。その後、夫はスーツケースを持って玄関で靴を履き、これまた嘘くさい演技をした。ごめんなまい、入学式に行けなくて。
申し訳なさそうに娘の頭をポンポンと叩いて、そのように言う夫。出張だと嘘を言い、浮気旅行に行くつもりの夫のその汚い手を、私は娘の頭から払いのけたかった。うん。お父さん、いつもお仕事頑張ってるんだもんね。だから舞、我慢するから。気にしないでお仕事頑張ってきてね。娘がそう言うと、夫の顔が一瞬引きつった。そして苦笑いをしながら、ああ、頑張るよ、ありがとう、と返事をした。本当は仕事じゃないから、そんな風に娘に言われて罪悪感が出ているのだろう。多少なりとも申し訳ない気持ちはあるのだな。まあだからといって、絶対に許すつもりはないが。そして夫はスーツケースを持って家を出て行った。私は一旦気持ちを切り替えて、娘と一緒に小学校の入学式へ。娘は堂々とした様子で歩いていて、私も誇らしかった。これから娘の楽しい学校生活が始まるのだと思うと、私も嬉しくなった。たくさん友達を作って、いっぱい思い出を作ってほしいな。もちろん勉強も頑張ってね。そんなことを思いながら、娘を見ていた。入学式は無事に終わり、娘は疲れたのか、晩ご飯を食べた後すぐに眠ってしまった。明日にはこの家からも引っ越すから、娘にはゆっくり寝てもらって、体力を回復してほしい。日付が変わる直前、私も寝ようかと思った時に、夫から LINE が来た。舞のランドセル姿の写真を送ってくれ。めんどくさ。きっと今朝娘の言葉で罪悪感が出たから、せめて式がどんなんだったか知りたかったのだろう。私はとりあえずパジャマに着替えて、布団に入ってから送ろうと思ったのだが、その前に夫からまたメッセージが来た。普通、こっちが言う前に送ってくるもんだろう。そういうところ気が利かないよな。俺は仕方なく出張に来てるっていうのに。は、こいつ何言ってんだ。夫の言葉に腹が立った私は、夫の不倫の証拠の写真を送ってやった。私が送ったのは、夫が不倫相手と腕を絡めながら、ホテルに入る瞬間の写真だ。すると既読がつき、すぐに電話がかかってきた。だが私は電話には出ずに電源を切った。明日は引っ越しがあるし、こんな時間から電話で体力を使いたくない。私はゆっくり睡眠をとり、そして翌朝娘と一緒に荷物をまとめた。朝にスマホの電源を入れると、夫からは大量にメッセージが来ていたが、無視をして引っ越し業者の対応をした。そして私は娘と引っ越しを終えた。舞ごめんね。今日からここでお母さんと二人で暮らすことになるの。お父さんとは一緒に暮らせなくなるの。私がそう言うと、娘は子供ながらに何かを悟ったようだ。お母さんがお父さんと一緒に暮らすことで悲しくなるなら、私はお母さんが悲しまない方がいい。だからここでお母さんと一緒に暮らす。娘の言葉に私は涙が出た。なんてお利口な子に育ったのだろうか。そして親の都合で迷惑をかけてしまって、本当に申し訳なく思った。これからはシングルマザーとして強く生きて、娘のことを守っていかないと。私はそうやって強い決意を持った。それから数時間後、夫は家に戻ってきたのだろう。再び電話がかかってきた。そろそろ夫と対面をしなきゃと思い、私は電話に出た。あ、のぞみ。やっと出てくれた。あの写真は一体何なんだ？それはこっちが聞きたいんだけど。とりあえず会って直接話そう。夫がそう言ったので、仕方なく私は、ファミレスで夫と会うことにした。夫は私の姿を見つけるなり、顔を青くしながら駆け寄ってきた。のぞみ、ありがとう。時間を作ってくれて。勘違いしないで。
離婚届を書いてほしいから直接会う時間を作ったのよ。離婚？なんで驚いてるの？不倫をしたんだから当然でしょ。私は夫の前に証拠写真を並べた。送った写真の他にもまだあるんだから。待ってくれ。これは違うんだ。俺ははめられたんだよ。この時、俺は飲み物に何か入れられてて。夫はとても慌てた様子で、私にくどくどと弁解し始めた。もう少しまともな嘘をつけないの？あなたがちゃんと意思を持って不倫をしていることは分かってるんだから。私は夫と不倫相手の LINE のやり取りを撮った写真を見せた。お前、いつの間に？あなたが爆睡している時に LINE を開いたのよ。わざわざ舞の入学式の日に不倫旅行に行くなんて本当に最低ね。何が出張よ。あんたの下手な嘘は聞くに耐えなかったわ。夫は私が全て知った上で、夫の雑な演技を見ていたのを知って顔を赤くしていた。知ってたのかよ。当然でしょ。だからこの写真を送れたのよ。私がそう言うと、夫はテーブルに手をついて頭を下げた。俺が悪かった。彼女とは遊びなんだ。俺にとって大事なのはお前と舞だけだ。だから離婚はしないでくれ。そのように懇願してくる夫。どこまでも自分勝手な男だ。だったら娘の入学式の日に不倫旅行なんて行かないと思うんだけど。本当に口だけの男だね。あなたが今離婚届にサインしようがしまいがどうでもいいけど、私は裁判になってもあなたと離婚するからね。え？夫は私の意志が固いことが分かり、顔面蒼白の状態になっていた。それにもう私と舞は新しい家に引っ越してるの。舞も私と二人で暮らすことに納得してくれたわ。そんな。じゃあ慰謝料や養育費については弁護士を通してやり取りしましょう。夫は正気を失った顔でぐったりとしていた。私は立ち上がり、そんな夫を横目にファミレスを出て行った。その後、私は夫と不倫相手に慰謝料を請求。もちろん夫には養育費も請求した。夫は最後まで離婚を渋っていたらしいが、弁護士の方が、では裁判で、と言うと、ようやく観念して離婚届にサインをしたそうだ。ちなみに元夫は私と離婚したくないと言って、不倫相手とは遊びだと言ったことを、私は不倫相手にわざわざ伝えていた。それを知った不倫相手はショックを受けて、慰謝料を支払った後、夫と別れることにしたそうだ。職場に内容証明も送っていたので、会社にもいられなくなり、辞めたらしい。元夫は一気に妻も娘も愛人も仕事での信頼も全て失った。現在は多額の慰謝料と養育費を支払うために冷たい視線に耐えながら仕事をする日々を送っているようだ。一方、私は娘と新居で快適な生活を送っている。娘は学校が楽しいようで、毎日何かあったかを笑顔で話してくれる。私はそれを聞きながら、一緒に晩ご飯を食べる時間が何よりも幸せな時間だ。これからも、娘との生活を守るために、一生懸命に働いていこうと思う。お前みたいな奴は、俺のタワマンから出て行け。手取り12万の雑魚が。そう言って私を追い出そうとしてきた夫。いつもなら怖くて縮こまる私だが、もう覚悟は決めている。いいけど、大丈夫。私があることを伝えると、夫の顔が一気に青ざめた。私の名前はあかり。30歳の専業主婦だ。と言ってもつい最近、結婚したばかりの新婚だ。夫のあきらとは合コンで知り合った。彼は私よりも3歳上なのだが、年上らしく包容力があり、
そして顔もかっこよかった。大企業で働いていて、現在は課長を務めているらしく、言葉は悪いが好条件の男性だった。そしてそれを抜きにしても、彼はとても優しくて紳士で、私は内面にも惹かれていた。連絡先を交換した私たちはそれから二人で会うようになり、何度かデートを重ねて交際がスタート。それから一年ほど付き合った頃、彼からプロポーズをされたのだ。プロポーズの場はベタだけど、夜景の見える高級レストランだった。だけどそのお店はかなり高いお店で、料理がものすごく美味しかった。もしかしたらプロポーズをされるかもと思っていたのだが、あまりに料理が美味しすぎて私はそのことが頭から離れていた。だから彼から指輪を渡されて結婚してほしいと言われた時は、ものすごい驚いていたようだ。後から彼に、バレてそうだなって思ってたけど、あかりの反応を見てサプライズが成功したようでよかったよ。と言われたので、本当にびっくりしていたのだと思う。そんな感じで彼のプロポーズも成功し、私も二度得したような感じになり、嬉しさ満点の状態で私たちは結婚することになった。それから私たちはすぐにお互いの両親へ挨拶に行った。彼は愛情表現が欧米人のようにストレートで深い。だから私の両親への挨拶もすごかった。僕はあかりさんのことをこの世界で一番幸せにします。安心して僕に娘さんを任せてください。力強くそのように言った彼に、私の両親もその誠実さを感じ取ったようだ。あきらくん、大事な一人娘をどうかよろしく頼むよ。父と固い握手を交わす彼を見て、私はこの先の結婚生活は絶対に幸せになると確信していた。その後、彼のご両親へのご挨拶も無事に終わり、両家の顔合わせも済ませて私たちは結婚式を挙げた。二人で考えた理想の結婚式は、参列してくれた人たちからも好評で、とてもいい思い出になった。そして始まった新婚生活。夫からは結婚したら家庭に入ってほしいと言われていたので、私は寿退社をして専業主婦になった。それからは家事を一生懸命に頑張った。私はもともと一人暮らしの期間が長いので、料理は得意だった。だけど、専業主婦になったからにはもっとスキルアップしたいと思い、いろいろと勉強をして腕を上げた。この肉じゃがすごく美味しいよ。本当。よかった。料理上手なお嫁さんをもらうことができて、俺は幸せだな。夫はとても幸せそうに、私の料理を食べてくれて嬉しかった。喜んでもらえると、もっと頑張りたくなるのが人間というものだ。その後も私は料理を勉強し、メニューやレパートリーを増やしていった。それから一年ほど、私は専業主婦として家事を一生懸命に頑張った。そんな中、夫がこんな提案をしてきた。結婚したばかりの時は、結婚式費用などの回収のために引っ越さずに俺のこの部屋に住んでるけど、もうそろそろ新しい部屋に引っ越さない？確かに夫のこの部屋は広いけど、もともとは一人暮らし用のマンションだ。だから収納とかが結構足りなくなっている。結婚して一年経ったし、確かに新しい部屋を借りるのはいいかもしれない。うん、いいと思う。よっしゃ。じゃあ俺がいい部屋探しとくわ。うん。私はてっきり一緒に探すものだと思っていたので、少し戸惑った。だが夫は完全に自分一人で探すつもりでいる。まあそもそも引っ越しの提案をしてきたのは夫だし、そこまでノリノリなら任せようと思う。本当は一緒に間取りとか見たりしながら、ワクワクしながら探したかったが、それから1、2週間ほど経った頃、夫がいろいろと資料を持ってきた。この辺りがいいと思うんだ。私は夫が一緒に探すつもりがあったのだと思い、嬉しかった。むしろ選択肢を狭めてくれて、ありがたいと思ったほどだ。
だが夫が持ってきた部屋の資料を見て私は驚いた。え、27階、29階、30階。これって全部タワマンの部屋じゃない。私がそう聞くと夫は得意げな顔で答えた。ああ、だって俺は超有名な大企業で課長なんだぜ。その辺の企業の課長の何倍も給料がいいんだよ。だからこのくらいの部屋に住むのは何の問題もないってことだよ。そ、そう。私は時折夫が見せるちょっと傲慢なところが気にはなっていた。だが夫は口先だけではなく確かに稼ぎもいい。実際に言っていることを実現しているから私もあまり強く言えないのだ。それにタワマンでの生活というのも確かに体験してみたかった。私は夫と話し合い、条件に合いそうなタワマンの部屋を契約して引っ越すことにした。うわぁ、すごいね。最高の眺めだな。新しい部屋はとても豪華で綺麗で広い部屋で、30階だったので景色の眺めも素晴らしかった。これからこんなすごい部屋に毎日暮らすのか、全く実感が湧かない。台所はシステムキッチンで広くて、まるで料理人や料理研究家が使っていそうなくらい立派な台所だった。お、俺の書斎もいいな。夫は理想通りの部屋に引っ越すことができてとても満足そうにしていた。俺も成功者の仲間入りをしてるって感じがするな。夫はそうやって言って喜んでいた。別に成功者の仲間入りとかじゃなく、単純に広くて綺麗な家を喜べばいいのにと思ってしまう。だが男の人の方がそういう成功とかの部分に固執するのかもしれない。そこは私が踏み入るところじゃないなと思いながら、私は適当に聞き流していた。それからタワマンでの生活を満喫していた私たち。結婚してからも2年が経過していた。この頃から私はだんだんと働きたい欲が出ていた。タワマンで専業主婦として暮らすことはもう十分満喫した気がする。それにいくら夫の稼ぎがいいとはいえ、なんとなくこのまま安心しきってはダメな気がしていた。ちゃんと自分でも稼ぐことをしないと。そういう気持ちになった。だから私は夫に頼んで、家事はしっかりとやるから働きたいということを相談してみた。ダメ元でのお願いだったが、夫はしっかりと家事をやるならいいと許可を出してくれたのだ。私はすぐに求人を探した。すると条件がちょうどいい事務の仕事を見つけた。朝から夕方の16時半くらいまでの仕事だ。私はすぐにその求人に応募した。もともと大学を卒業後にそれなりに有名な企業で就業経験があったので、私は運よく採用してもらえた。こうして私は再び働きに出ることになった。久しぶりに夫以外の人とちゃんとコミュニケーションを取ったので、なんだか楽しかったし、職場の雰囲気も良かった。仕事もやりがいがあって、先輩方が丁寧に教えてくれた。主婦業も好きだけど、仕事をしている自分も私は好きなようだ。そしてちゃんと自分で稼いでいるということを体験できているのは、精神衛生上いいことのようだ。自分でも驚きだが、夫の給料が良くて豊かな生活をしていても、不安な気持ちというのはなかなか拭えないらしい。それがたとえ少ない給料だとしても、自分で働いてお金を稼いでいることの方が、私には重要だったようだ。だがそんな中、ある日問題が起きた。会社でトラブルが起き、みんなで残業をしないと対処できない状況に陥ったのだ。私はもちろん、みんなと一緒に会社に残って協力し合いながら対処した。問題というのはこのことではない。残業をしていたせいで、帰りが夜になってしまったことだ。その日、私が帰宅できたのは19時半で、夫はその30分後に帰ってきた。すると夫は、
私の料理の支度が終わっていないのを見て、いぶかしげな顔をした。おい、なんで晩ご飯ができてないんだ。ごめんなさい、今日会社でみんな残業をしたの。それでさっき帰ってきたばかりで、今すぐ用意するから、先にお風呂に入っててもらってもいい？私はそう言いながら、晩ご飯の準備に取り掛かっていた。すると夫は急にテーブルをバンと叩いた。ものすごい大きな音に私は思わずビクッとする。ふざけるな。お前何様のつもりだ。え？何俺に指図してるんだって言ってんだよ。風呂に入るタイミングは俺が決めることだ。あ、ごめんなさい。もう少しだけ晩ご飯の準備がかかるから、その隙に入ってもらえばちょうどいいかなって思って。はあ？だから、それをなんでお前に判断されなきゃなんねえんだよ。夫は今まで見せたことないような怒り方をした。私はそんな夫の様子を見たことがなかったので、びっくりしてしまった。たく、俺はお前が家事を完璧にやるって約束したから、働くことを許可したんだぞ。それなのに、約束を破るとはどういうことだ。夫の怒りはなおも収まらず、私はただひたすら謝ることしかできなかった。そしてそれからというもの、夫の態度はどんどんひどくなっていった。なんだよ、今日は魚かよ。俺は肉が食いたいんだよ。どうして肉が出てこないんだ。ごめんなさい、昨日お肉だったから、栄養バランスとかを考えて変えようかなって思って。余計なことすんなよ。まったく、お前は使えない嫁だな。夫はその後も私のことを細かく注意して罵倒してきた。夫の怒り方はとても怖くて、私は変に刺激をしないように謝ることしかできなかった。そしてだんだんと、私は自分が悪いから夫を怒らせているのだと自分を責めるようになった。それからは、夫を怒らせないよう気をつけるようにした。だが夫は私がどれだけしっかりと家事をやっても、その時の気分によって理不尽に怒ってくる。おい、風呂の温度がぬるすぎるぞ。でも一昨日は暑すぎるって。口答えするな。お前は俺の望んでることを事前に察しろ。そんなのエスパーにしかできないだろう。だが夫に逆らうと、さらに怒る。ごめんなさい、気をつけるわ。夫は私が塩らしくすると、いつも満足そうな顔をする。自分が嫁を従えているということが嬉しいのだろう。だが私はもうすでに、夫に逆らうことができないようになっていた。そんな中、ある日両親が東京に遊びにやってきて、私に会いに来た。その時に合わせて私は有給を取っていたので、家で両親を待っていた。インターホンが鳴ったので、玄関を開けて私は両親を出迎える。お母さん、お父さん、久しぶり。私がそう言うと、両親は笑顔を見せた後にぎょっとした。え、どうしたの？あかりこそどうしたの？そんなに痩せこけちゃって。え、そう。私は自分でも気がつかなかったのだが、以前よりもだいぶ痩せていたらしい。そして頬もこけているそうだ。食事自体は問題なくとっていたから、私は両親に言われて、初めてそれくらい体にストレスがかかっていることを知った。あかり、あなた何かあったの？私は両親にそう聞かれて初めて自分の悩みを話した。すると両親は、みるみる顔を赤くしていき、怒っていた。あきらくんがしていることはモラハラじゃないか。絶対に許さん。え、モラハラ。私はその時やっと目が覚めた。今まで少しずつ夫に洗脳をされていたようだ。あなたは悪くないと両親に何度も言ってもらえて、やっと私は正気を取り戻すことができた。そして私は夫と別れる覚悟を決めた。だが現時点で夫のモラハラについての証拠を全く残していなかった。
だから少しでも夫のひどい発言を記録に残さなければ。両親は心配して今すぐに帰ってこいと言っていたが、私は証拠を残すためにもう少しここで生活をすることに決めた。別れる前提ならば、夫から理不尽なことを言われても我慢できる。それに理不尽なことを言われるたびに、私が離婚で有利になると分かっているので、耐えられそうだ。その後も夫は相変わらず私を罵倒したり、困らせるような怒り方をしてきた。私はその度に録音をして、さらに日記に記録を残した。それから私は、他にも気になることがあったので調べることにした。すると、とあることが分かった。これは離婚にかなり有利になりそうだ。そしてある日、私はまた仕事で残業をしなければならない日があった。そのため帰るのが遅れてしまった。するとそういう時に限って、夫は早く帰ってきているのだ。おい、お前またやったな。私が帰ってくるとそうやって怒鳴ってきた夫。ごめんなさい、また残業があって。言い訳はいらないって言ってんだろ。そう言って食卓テーブルを蹴った夫。ものすごい音を立てて椅子が飛んでいったので、私はびっくりして、キャーと大声を出した。夫は顔を真っ赤にして怒っている。本当に使えない嫁だな。お前みたいな奴は、俺のタワマンから出ていけ。手取り12万の雑魚が。そう言って私を追い出そうとしてきた夫。いつもなら怖くて縮こまる私だが、もう覚悟は決めている。私は怯えながらも頑張って言い返した。いいけど、大丈夫。は、何がだよ。いぶかしげな顔をして私を見てくる夫。私があることを伝えると、夫の顔が一気に青ざめた。あなたの今までのモラハラ発言、録音して記録に残してるわよ。は？データは全部あなたのご両親に送る準備が整っているし、あなたの会社にも送れるようにしてるわ。嘘だろ。本当よ。それに他にも、あなたが不倫をしている証拠も掴んでるんだから。え？私はそう言って、カバンから証拠写真を取り出して見せた。なぜこんな写真を？言い逃れはできないわよ。私がここを出ていくことになっても、あなたが社会的に生きていられなくなるようにしてやるから。そんな、ちょっと待ってくれ。一回落ち着こう。自分がまずい状況にあることを理解したのか、夫はそう言ってきた。だが私にはもう話すことなんてない。私は至って冷静よ。あなたのような暖気のモラハラ不倫男とは、もう結婚生活は続けられない。こっちからこの家を出て行ってやるわ。モラハラによる精神的苦痛と不倫の、どちらについても慰謝料を請求するから。そんな。私はそう言って荷物をまとめ始めた。おい。本当に出ていくのか。夫はさっきまでの勢いが一気に消え、泣きそうな顔で私を引き止めようとした。だがもう私は彼のことを怖いとは思わなかった。ええ、あなたとこのまま一緒にいたら私は壊れてしまうわ。だからもうここを出ていくわ。不倫相手と一緒になれるんだからいいじゃない。慰謝料は取れるだけ根こそぎ奪うけどね。私はそう言って玄関に行き靴を履いた。夫はその場から崩れ落ちて、呆然としながらこちらを見ていた。そして私はタワマンを出て、タクシーに乗り込み空いてるビジネスホテルに向かってもらった。それから翌日、親に車で迎えに来てもらい実家に帰った。その後は、弁護士を通して夫と不倫相手に慰謝料を請求。また夫にはモラハラについての慰謝料も請求した。そして弁護士の方に夫の職場と夫の実家に内容証明を送ってもらったので、夫のモラハラと不倫はあっという間に広まった。その結果、
夫は会社でも問題となり、課長から降格処分となった。さらには減給の上で、地方の力仕事の部署に飛ばされたそうだ。そのため、タワマンも解約をしなければならなくなった。不倫相手は元夫がモラハラで慰謝料を請求されたと知って怖くなり、元夫の前から姿を消したそうだ。さらに元夫は義両親からも縁を切られ、現在は誰一人味方がいない状態で、地方で寂しく働いているそうだ。モラハラと不倫の慰謝料の総額は相当なものになっているので、仕事を辞めることはできず、ストレスだけがたまる状態で辛い日々を過ごしているらしい。一方、私は現在働いている会社で正社員として雇ってもらえることになり、安定した収入を得ることができている。しばらく恋愛はいいので、今は仕事に打ち込んでステップアップしていくことを目標にしようと思う。あれ？何よその格好。まさか嫌がらせのつもり？そんなの全然聞かないから。むしろみんなドン引きして、あんたの評価がだだ下がりになるわよ。主役は私なんだからね。そう言って高笑いをするユカ。私はふっと余裕のある笑みを浮かべて、こう言ってやった。今日は私の結婚式よ。私の名前はのぞみ、30歳の会社員だ。大学を卒業後に、今の会社で働き始めて8年になる。最初は右も左もわからなかったが、先輩や上司たちにいろいろと仕事を教えてもらったおかげで、どんどん成長することができた。一人前になり、自立し始めると、私はさらに仕事が楽しくなった。そして自分から仕事を取りに行くようになり、気がつけば周りから評価してもらえるようになった。現在は課長として部下もいる状態で、忙しく働いている。のぞみ、これわかんないんだけど。ゆか、少しくらい自分で考えたらどうなの？だって私の得意な仕事じゃないし、のぞみにお願いするのが早いかなって思って。そんな。同期のよしみでお願い。じゃあ私はこれで。お疲れ様。あ、ちょっとゆか。そうやって私に仕事を丸投げして言ってしまったゆか。彼女は私の同期なのだが、調子がいいというか自分勝手なところがある。自分が苦手な仕事は一切せず、周りの人に頼んでしまうのだ。そんなの断られないのかと思うかもしれないが、ゆかは自他ともに認めるかなりの美人で、そのため男性陣は彼女にお願いをされると何でも引き受けてしまうのだ。正直そうやって輪を乱すようなことはしないでほしいと思う。彼女には課長として私が注意しているのだが、いつも調子のいいことを言ってかわされてしまう。私とゆかは同期としてこの会社に入った。最初こそ彼女はやる気に満ち溢れていて、私も刺激を受けていたのだが、いつからか助けてもらうことに味を占めて、自分から仕事を取りに行かなくなったのだ。私はそんな彼女のことをとても残念に思っていた。仕事は普通にできる方だったからだ。あのまま積極的に仕事をしていれば、今だってもっといろんな仕事を任されていただろうに。私はため息をつきながら、ゆかに任された仕事に手をつける。そんな時、私のスマホが鳴った。今日は何時くらいから会えそう？彼からのメッセージだ。私にはマサトというお付き合いしている男性がいる。マサトはもともと私が担当していた取引先で働く会社員だ。私が独り立ちしてから初めて担当した仕事で、彼はまだ新人だった私を優しく見守ってくれていた。そのおかげで私は仕事をやり抜くことができたので、彼にはとても感謝していた。その後もいろんな仕事で一緒になることがあり、たまに打ち上げで飲みにも行っていた。それで少しずつ距離が縮まり、私たちはプライベートでも会うようになる。
そして彼から告白されて、私たちは付き合うことになった。あれから1年半ほど経っているが、私たちは相変わらず付き合いたてのようにラブラブだ。今日も残業で、会えるのは20時くらいになりそう。わかった。じゃあ俺の家においでよ。美味しいもの作って待ってるから。本当に。やった。楽しみにしてるね。マサトはとても優しくて、年上だから包容力もあった。だから私はいつも安心して彼に身を委ねることができた。仕事もできて尊敬しているし、近いうち彼と結婚をしたいなって私を思っていた。あ、のぞみ、いらっしゃい。ごめんね、待ったでしょ。ううん、大丈夫だよ。すごくいい匂いがするね。今日は煮込みハンバーグを作ったよ。わあ、美味しそう。彼はものすごく料理が得意で、その辺のレストランなんかよりも多分レベルが高いと思う。彼の家に行くたびに、私は手料理を食べさせてもらっているのだが、本当に美味しくて、いつもほっぺたが落ちそうになるのだ。すごく美味しい。このソースの味、深みがあって最高に美味しいね。だろ。これ得意料理なんだ。こんな美味しい料理なら本当に毎日でも食べたいと思う。そんな風に思っていた私。するとある日、彼から高級レストランに行こうと誘われた。これはもしかして、高級レストランなんてめったに行かない。ということは、もしかしたら彼からプロポーズをしてもらえるのかもしれない。私はそんな期待を胸に抱きながら仕事をしていた。だがその日は全然仕事が手につかなかった。何をしていても、ちょっと気持ちが浮ついていて、集中できなかった。そんな時、ユカが話しかけてきた。ちょっとのぞみ、どうしたの？なんだか落ち着きがないけど。え、そう、そう。何かいいことでもあったの？あ、いや別に。ふーん、なんか怪しいね。本当にこういう時のユカは勘が鋭くて困る。な、何もないから。そう、じゃあこの仕事任せてもいい？だ、ダメよ。今日は予定があるんだから。やっぱり何かあるんじゃん。あ、もしかしてマサトさんとどこか行くの？え？やっぱりそうだ。本当に望みってわかりやすいよね。何？もしかして高級レストランとかに誘われてるわけ？え、どうしてわかったの？やっぱり。あ、自分から言っちゃうとか、本当にそういうところいじりがいがあるよね。そっか、高級レストランに誘われたからプロポーズされるって思ってるんでしょ。こいつはエスパーなのだろうか。私が言葉に詰まっていると、ユカはニヤニヤしてこう言った。恋愛経験の少ない望みは浮かれちゃうよね。ま、そういうことなら今日は仕事を振らないであげる。そう言って去っていくユカ。本当に腹が立つ。確かに恋愛経験は多くはないが、それをバカにされる筋合いはない。それに仕事を振らないであげるだなんて、どの口が言ってるんだって感じだ。ユカの場合は仕事を振ってるんじゃなくて、押し付けてるだけだろうが。私は一瞬にして気持ちが普通の状態に戻った。それからは仕事に集中することができて、急ピッチでたくさんの仕事を終わらせられたので、逆にユカには感謝してもいいかもしれない。私はしっかり仕事をして、満足した状態でマサトとの待ち合わせ場所へ。時間通りにお互い来ていたので、そこから高級レストランへと行った。二人になると、急に私は緊張してきた。そして高級レストランに行って、私たちは食事を進めた。そんな中、デザートの前で、彼がスーツのポケットから指輪の箱を取り出した。のぞみ、
俺と結婚してください。俺には君が必要なんだ。彼からの突然のプロポーズ。まあ予想はしていたが、それでもとても嬉しかった。はい。こちらこそよろしくお願いします。こうして私たちは結婚することになった。大好きな彼との結婚が決まり、私はこの上ないほど幸せだった。きっと彼とならとても楽しい結婚生活を送ることができるだろう。そう思いとてもワクワクした。翌日、私は婚約指輪をつけた状態で出社した。するといろんな人から指輪について触れてもらえた。みんな私が取引先で働いているマサトと付き合っていることは知っていた。だからとても祝福してくれた。そしてもちろん、ユカも指輪について触れてきた。え、本当にプロポーズされたの？うん、とっても嬉しかったわ。ユカもぜひ結婚式に来てね。私がそう言うと、ユカは笑顔で、うん、もちろん行くよ、と言った。さすがに結婚報告について悪く言うことはなかった。それどころか意外にも祝福してくれた。だが私は彼女がとんでもないことを計画していたのを知る由もなかった。それから1週間後、私は彼と会う約束をしていたのだが、いきなり仕事が入ったと言われて会えなくなった。本当なら彼の親に挨拶に行く話をしていたのに、少し残念だなと思いながら、その時はあまり気にしないでいた。だがそれからというもの、彼となかなか会えなくなっていった。いくら予定を合わせようとしても、彼の都合が合わないのだ。気づけばもう1ヶ月以上も会えずにいた。こんなことは初めてだったし、彼からのメッセージの数も減っていった。私は何かあるのかと気になり、ある日我慢できずに彼の家へと行った。何にも連絡せずに行ったので、彼は驚いていた。のぞみ、どうしたんだよ。だってマサト、全然会ってくれないんだもん。だから何かあるならちゃんと話したくて来たの。私はそう言いながら彼の部屋へ入ろうとした。すると玄関に女性ものの靴があるのが見えた。その靴、もしかして。私はその靴に見覚えがあった。それはユカがよく履いているブランド品だったからだ。すると奥から誰かがやってきた。あれ、のぞみじゃない。あ、ユカ。どうしてあんたがここにいるの？ごめん、言ってなかった。私、彼と付き合うことになったの。え、どういうこと、マサト。すまん。結婚の話はなかったことにしてくれ。マサトはそう言って、私から顔を背けた。ユカは勝ち誇った顔をしながら、私を見ていた。ふざけないで。あんたみたいな最低な男、こっちから願い下げよ。私はそう言って、その場から逃げるように走り去った。悔しくて悔しくて仕方なかった。自分の部屋に帰ると、私はおえつが出るほど泣いた。ユカの勝ち誇った顔に本当に腹が立ったし、彼女の誘いに簡単に乗っかった彼にも幻滅した。どうして私がこんな目に遭わなければならないのだろうか。私は感情がどうしようもないほどに荒れて、次の日はさすがに仕事を休んでしまった。するとユカから、大丈夫。さすがに辛いよね。今日はゆっくり休んで、というメッセージが来て、スマホを壁にぶん投げそうになった。さすがにその次の日は休むわけにもいかず、私は気分が落ち込んだまま出勤した。のぞみ、体調大丈夫？ユカは私にそう聞いてきた。ええ、大丈夫よ。みんなも迷惑かけてごめんね。私はなんとか気丈に振る舞おうとした。ユカとはそれから話さないようにして、仕事に打ち込んだ。だがなかなか集中できなかった。
すると私は部長から呼び出されてしまった。会議室で二人きりになると、部長は私に質問をしてきた。のぞみさん、何かあった？え？いや、なんだかとても無理をしている様子だったから、いつもならしないようなミスもしていたし。すいません。調子が悪くて。すぐに直しますから。いや、いいんだ。いつも助かってるから。それよりも抱えている悩みを何とかしないと。何かあったんでしょう。部長はそうやって私に聞いてきた。ここは君と私だけだから、よかったら話してほしい。君の助けになりたいんだ。部長。私は泣きながら部長に全てを話した。そんなことが。それは辛かったね。そんな中、よく会社に来てくれた。本当にありがとう。私からみんなには体調不良で、本調子ではないことを伝えておくから、無理をしないで好きなだけ休んでいいよ。ありがとうございます。私は部長のその言葉だけで十分だった。でも課長としての責任もありますので、気持ちを切り替えて頑張ります。私はそう言い、涙を拭いて会議室を出た。それから私は、これ以上ないほどに仕事に打ち込んだ。ゆかが絡んできても、今忙しいから後にして、と言って関わらないようにした。ゆかは機嫌を悪そうにしながら、なんか感じ悪くなったね、と言い、マサトも私を選んで正解だったね、と嫌味を言いながら去っていった。だが私はもう気にしていなかった。ゆかのような性格の悪い女に何を言われても気にしないし、そんな女に引っかかったマサトもバカだと本気で思った。そしてそれから一年が経った。するとゆかがある日、とても嬉しそうにしながら出社してきた。聞いてよ。私結婚することになったの。彼からプロポーズされたのよ。ゆかがそうやって職場の人に言うと、みんな祝福していた。職場の人たちは、ゆかがマサトと付き合っていることを知らない。だから純粋に祝福していた。のぞみ、あなたも私の結婚をお祝いしてくれるかしら。ゆかはわざと私にそんなことを聞いてきた。祝福なんてできるわけもないだろう。職場の人たちは、私の結婚がダメになったことはもちろん知っている。そりゃ婚約が決まった時から一年も経っているし、私はすぐに婚約指輪をしないで出社するようになったからだ。だからゆかが私に話を振ってきた時、みんな気まずそうにしていた。ゆかはそんなみんなの反応を楽しみながら、ああ、ごめんごめん。のぞみにはあまりこういう話しない方がよかったよね。と言った。本当に性格の悪い人だ。そしてさすがに今のはめちゃくちゃ頭にきた。だが私が言い返そうとすると、部長が話に割って入ってきた。ゆかさん、結婚はめでたいですが、仕事もちゃんとやってくださいね。昨日あなたが作った書類、間違いだらけでしたよ。浮かれた気分のまま仕事されると、みんなに迷惑がかかりますから、集中してくださいね。部長がみんなの前でゆかを注意したので、彼女は顔を真っ赤にしながら、わかりましたよ。昨日はプロポーズされるかと思って、動揺して集中できなかっただけです。とごまかしていた。そこでみんな自分の仕事に戻り始めたので、私は声を荒げずに済んだ。だがそれから少し経ってから、ゆかはわざわざ私が一人でいるところにやってきた。マサトとの結婚楽しみだな。結婚式にはもちろん参加してよね。やっぱり会社の同期でもあり、上司でもあるのぞみには出てもらわないと。そう言って、ニヤニヤしているゆかの顔をぶん殴りたくなったが、私はスルーした。そしてそんな時、私はあることを思いついた。大人げないが、どうしても彼女に一泡吹かせてやりたかった。それから3ヶ月後、
私は結婚式会場へと向かった。会場に入るとそこにはユカの姿が。彼女は私に気づくと目を見開きながら近づいてきた。あれ、何よその格好。どうしてウェディングドレスなんて着てるの？まさか嫌がらせのつもり？そんなの全然聞かないから。むしろみんなドン引きして、あんたの評価がだだ下がりになるわよ。主役は私なんだからね。あなたから奪ったマサトさんと結婚するんだからね。そう言って高笑いをするユカ。私はふっと余裕のある笑みを浮かべて、こう言ってやった。あら、何を言ってるの？今日は私の結婚式よ。あ、そう、ここは複数の結婚式を行えるホテルで、私はあえてユカとマサトの結婚式に合わせて結婚式を挙げることにしたのだ。何の冗談かしら。冗談じゃないわよ。私、結婚するの。そういうのいいから。っていうか、あんたと結婚する相手なんていないでしょ。そうやって罵倒してくるユカ。すると私の後ろから私の婚約者がやってきた。私が望みの結婚相手だが、何か問題でもあるのか。ユカはその人物を見て目を見開いた。部長、まさか部長が望みの結婚相手。そうだって言ってるだろ。そんな、どうして二人が。私は望みの仕事に対する姿勢や部下たちに対する接し方を評価していた。そしてプライベートでも会うようになり、さらに彼女の魅力に惹かれていったんだ。まあきっかけはユカが私からマサトを奪ったことだったんだけどね。あの時に部長が親身になって話を聞いてくれて距離が縮まったの。ユカ、ありがとうね。あんた、私の恋のキューピッドだったわ。ユカは絶句していた。私、何にも聞いてないわよ。そりゃそうよ。あんたにプライベートのことを話すわけないじゃない。ああ、あとさすがに部長と課長の結婚式だから、職場のみんなもあなたたちじゃなくて、私の結婚式に参列してくれるみたい。まああんたが私からマサトを奪ったこともみんなに話したから、みんなあなたたちの式には参列したくないって言ってたけどね。マサトがいる会社の人たちにも事情を説明したら、みんな私たちの方に参列してくれるって。そんな。じゃあ私たちあっちで式を挙げるからまたね。私はその場にへたり込むユカを横目に、自分の婚約者と一緒に控え室へと向かった。私たちの結婚式には、たくさんの人が参列してくれて、結婚式は大成功だった。一方で、ユカとマサトの式は、職場の人たちで埋まる予定だったテーブルが、何卓も空いている状態となり、なんとも寂しい式になったんだとか。二人はあまりの空席の多さに、参列した人たちから馬鹿にされたようで、これ以上ないほどの恥をかいたようだ。だが全ては自業自得だし、本当にいい気味だと思う。ユカは全てをみんなに知られたことで、周りの目が急に怖くなり、会社を自主退職して専業主婦になった。マサトは周りの冷たい目を浴びながらも、ユカを養うために一生懸命に働くしかなかったらしい。だがその後、結局ユカの不倫が発覚し、泥沼の離婚劇となったそうだ。一方、私は素敵な旦那さんであり上司でもある彼と幸せな結婚生活を送っている。常に私だけのことを見てくれる夫と、これからも楽しい日々を過ごしていきたいと思う。